皆さんこんにちは。2018年度司法試験入門講座、民法本論編第1回目始めていきます。担当いたしますのは東京リーガルマインド専任講師竹山茂樹です。よろしくお願いいたします。さて本日開講日ということで、申し込んだ方もね、無料体験の方もいらっしゃると思います。これは司法試験とあと国家総合職務系の、民法の講義になっていきます。で、最初に民法の講義で何使うか、必ず持ってきていただきたいのはまずね、基本的にレジュメで進めていきます。で、これ池袋本校の方はですね、後ろの方にあるので、まだ取ってない方はね、オリジナルレジュメ、これ取ってください。足りない、大丈夫ですかね。オリジナルレジュメぜひ取ってください。あと六法は必ずお持ちください。ウェブの方はですね、ご用意してから聞いてください。で、忘れた方はですね、生クラスで忘れた方は受付に行けば貸してくれることもありますので、六法を忘れた方は行ってみてください。六法も必ず使います。そしてあとテキスト、レックのテキスト、これセブンサミットと言われるものです。で、これもですね使います。ただ民法の場合はあまり使いません。どっちかっていうとレジュメがメインです。レジュメがメインでセブンサミットがサムです。なので、忘れてもなんとかなる、かもしれない。ただたまに使います。この3点で進めていきます。で、これプレ講義とかね、民法の模擬講義受けた方分かると思うんだけど、民法って何やるか。例えばね、皆さんが友達に100万円、あんまり100万円貸す人いないかもしれないけど、100万円貸しました。帰ってこない、どうするか。裁判を起こしますね。で、その貸したお金を返せとか、例えば家借りた時になんか変な家だった、自殺者がいた、これキャンセルできるのかとか、そういった財産に関する問題とかトラブル、これを扱うのが民法という法律になります。そしてこの民法という法律はね、一番大事だと思ってください。なんでか、これプレ編で受けた方やったと思いますけど、これ歴史的にね一番最初なんですよ、民法が。だってみんな原始時代ね、生きてた人いないけど思い浮かべてください。こうね、原始時代でなんかね、隣の人とね、私は貝をあげるからあなたは魚をくださいとか、物々交換、これだって民法の交換契約と言われるものです。中にはずるいやつがいてね、魚は3匹で貝3個だったら2個にする人いるかもしれないじゃないですか。そういったところから民法ってね発生してるので、非常に古い法律です。そして司法試験国家総合職の中で一番量も多いんです、これ。学生の方はですね、単位数でいうところ法学部でフルに取ったら大体ね16単位から20単位ぐらい、もうこれで飛んじゃいます。量も多い、しかもですね結構難しいんですね。なのでこの民法って科目をね、ぜひ最初にマスターしていただきたい、と思います。で、民法の勉強の方法ね、せっかく講義来てくれたんで、これガイダンス等でもやってるんですけど、民法はこういうふうに勉強してください。はい、まず講義受けます。生クラスの方も欠席しても、ウェブで見られますので、ウェブとか DVD で見られますので、ぜひ見てください。で、講義聞いてください。で、その後、自分で一回復習してください。で、復習の仕方なんですけど、どうやるか。民法の場合には私レジュメ使います。なのでレジュメをもう一回読んで、しかもその時にね条文引きながら読んで、で理解できるかを確認してください。で理想論は理解できるまで読み込むのが理想なんですけど、これね民法っていうのは最初分かんないことだらけです。そういう構造なんです。最後までいかないと分かんないことが多いので、分かんなかったら飛ばしてください。最初に分かんない分かんないってずっとぐるぐる回るのが一番良くないので、分かんなかったらパッと飛ばして次行っても大丈夫です。でレジュメを条文引きながら読んで理解できるか確認、これ一つ目ね。で2つ目、
今日の講義ではあんまり出てこないんですけど、論証っていうものがこれからいっぱい出てきます。論証を覚えるというのは書けるようにするんですね。論証っていうのは今日講義で出てきたらやりますけど、論文を書く上でのひな型みたいなものです。フォーマットみたいなものです。一言一句覚える必要は全くありませんけど、こんな感じで論文を書くんだってイメージができるんですね。で、この論証を覚える作業っていうのは実は司法試験総合職で最も大切であり最も苦しい作業なんです。で、この入門講義はもう最初からやっちゃいます。その方が効率いいから。なので結構苦しい講義です。これ苦しい講義なんですけど、確実な学習法を取りますので、ぜひこれ苦しいですけど皆さんやってみてください。で、さらにここまでやったら一通り終わりで、理想論言うとね、もっと余裕があるよとか、例えばね、1年間で合格したいっていう人はこの後に担当の過去問、別にこれ講義でついてませんけどやってみてください。ただこれは各自ね、事情とかあると思います。忙しかったら働きながらの人もいると思います。だからこれはできればでいいです、担当の過去問でも。できる方は、あとはすぐ合格したい方は担当の過去問までやってみてください。で、担当の過去問を解く上での注意、できなくて全然構いません。てか最初できないです。問題文見て解説見て理解できる、それぐらいでいいです。担当の問題に触れることが重要ってことですね。もちろん最初は考えてほしいですけど、パッと答え見て大丈夫です。じゃあこんな感じでぜひね、このサイクルを繰り返していってください。いいでしょうか。じゃあ早速講義の中身に入っていきましょう。で、この講義はね、今民法って法律はね、改正が予定されてます。もう決まってます、改正されること。で、ただね、今の民法はまだ使われてるんですよ。でも皆さんが試験を受ける頃は新しい民法です。なのでこの講義は新しい民法に合わせて講義をします。ですから6法を引く時もですね、大抵ね、民法の改正案とか改正民法って書いてるんで、そっちの民法の方を引くようにしてください。はい、では早速入っていきましょう。オリジナルレジュメの民法則をペラッとめくって、目次は飛ばして1ページというところを見てください。今日はね、最初なんでね、結構無味乾燥でね、正直言うとつまんないところもあるんですけど、ちょっと乗り切れ、超えていきましょう。第1、私権の主体です。セクション1、権利能力、意思能力、行為能力という話です。で、1番、権利能力、これ何か、またややこしい言葉出てきましたね。で、法律って言葉が難しい。でも言葉が難しいけど、実は中身は大したことない、簡単なこと言ってたりするので、言葉にね、びっくりしないでください。で、まず権利能力って言葉、これマークしておきましょう。これは司法上の権利義務の帰属主体となる地位資格を言います。はい、ややこしい定義出てきましたね。で、この定義別に覚えなくていいですよ。ただイメージできるようにしてください。これ何言ってるか、法律ってある意味ね、外国語に似ててね、読解なんです、解釈なんです。で、司法上の権利義務の帰属主体となる地位資格、義務忘れてね、権利の帰属主体、要するに権利が属する主体となる地位ってことですよね。何言うかっていうと、権利持てるってことです、一言で言うと。例えば皆さんね、私もそうですけど、銀行にお金預けれますよね。これも銀行に対してね、お金返せっていう立派な権利です。人にお金貸したらお金返せって言えますよね。あと土地も持てますよね、財産、これが権利を持てるということです。逆に言うと義務、これ人にお金を借りたら返せと言われてしまう、義務の主体になってる。この権利の主体になったり義務の主体になったりできる能力を権利能力と言います。で、ここで皆さんね、ポカンとしてるよね、何この人当たり前のこと言ってんの、みんな土地持ってるに決まってるでしょって思った方、違うんですよ。人間のね、歴史で奴隷っていたじゃないですか。奴隷って自由に財産持てなかったんですよ。それは
法律的に言うと権利能力がないっていうんですね。でも今の現代社会、もちろんね、あの暗い世界を見るとね、奴隷あるかもしれないけど、一応建前としては奴隷制度ない。これを全ての人は平等に権利能力を持てるということで、権利能力平等の原則と言います。書いておいてください。だから今全ての人にあるって書いてますね。その横に権利能力平等の原則、今は奴隷制度がないからみんな平等に権利能力を持てるんだ、全ての人は財産を持てるということです。だからこれ歴史的な意義があります。よろしいでしょうか。じゃあね、次続きいきましょう。で、権利能力の式です。じゃあ権利能力って言葉、現代的な問題はこれなんですよ。いつから人は人になるのか、何を言ってるのかというと、皆さんね、まあ出産の現場とかあんまり見たことないかもしれないけど、赤ちゃんがね、普通は頭から出てきますね。お母さんのお腹の中から頭だけポッコリ出てきた、この時なんですか、それとももうちょっと胴体が出てきた時なんですか、それとも全部出てきた時なんですか。まあ、全部出てきたら多分人ですよね。半分出てきた時は人なのかという問題です。くだらないと思う方いらっしゃるかもしれない。でもね、こういうのが重大な問題なんです。要するに法律っていうのはこの瀬戸際が大事なんですね。そこを考えていくということです。で、これがいつから人、自然人、あの我々のような生身な人間を自然人と言いますけど、は権利能力を得るか。で、これあっさり覚えておいてください。出生時からで、しかもこれマークしましょう、母体から全部露出した時です。民法では母体から全部露出した時、つまり赤ちゃんを お母さんから完全に離れた時に人になる、権利能力を持つということです。これはね、単刀で出ますので覚えておいてください。結論だけでいいですよ。で、出生時から、具体的には母体から全部露出した時と考えます。で、なんでかというと、理由、基準の明確性。何言ってるかというと、半分出てきた時曖昧じゃないですか、全部出てきた時ったらもう基準が明確じゃないですか。だから、母体から全部露出した時と考えていきます。で、ここでですね、これ3条1項って民法の条文番号です。で、ここでちょっと条文を引いてみましょう。民法っていう条文の、改正民法の方のね、3条1項を引いてください。あの改正民法をお持ちじゃなかったら今の民法でもいいですよ。あと6法忘れた人、別にあのスマートフォンとかでも調べられますので、民法とかね、それでもいいですよ。3条を見てください。試験の共有は出生に始まると書いてます。試験の共有、また難しい言葉ですけど、結局権利能力を持つ時期ですよね。それは出生に始まるということです。で、ここでね、法律の文言、文書は出生に始まるとしか書いてないですよね。でも出生ってのがいつからかわからないから解釈するんです。こういうふうに、出生はいつかわからないけど母体から全部露出した時なんだって明確にする。その理由は基準を明確にするためだ。簡単ですけど、これが法律の解釈のロジックです。条文読んだら曖昧な文言がある、なのではっきりさせる、理由をつける、これですね。これが条文の解釈と呼ばれるもので、これをもっと難しいのをやっていくということです。じゃあいきますよ。ただし次の場合は胎児でもすでに生まれたものとみなされる。1、不法行為に基づく損害賠償請求。2、相続。3、遺贈。はい、何言ってるんでしょうね。わけわかんないですよね。で、これね、事例を見るとそんなに難しくないです。民法は事例が命です。こういう例を考えましょう。はい、A さんがお父さんです。父ね。B さんがお母さんです。で、B さんのお腹の中に C さんって人がいるとします。で、C さんはもちろんね、A と B の子供です。で、なんとね、民法って不幸な事例いっぱい出てくるんですけど、お父さんが不幸にも交通事故で亡くなってしまいました。
これね、 Y っていう人が起こした事故によってお父さんが亡くなってしまった場合を考えましょう。で、皆さんニュースとかで聞いたことあるかもしれないけど、当然ね、お父さん交通事故で亡くなったら配偶者の B さんは犯人にね、損害賠償払う、お金払って言いますよね。この B さんは損害賠償請求できる。そして本来 C さんはまだ胎児です。権利能力持てません。お金を請求するのも権利です。でもこの場合ね、さすがに C さんももうね、生まれる予定なんだから Y に対して損害賠償を認めてあげよう。これが胎児でもすでに生まれたものとみなされるという意味です。 C さんお腹の中にいる間も Y さんに対して損害賠償を請求する権利を持つということです。で、損害賠償を請求する権利を損害賠償請求権と言います。難しい言葉ですけど慣れていってください。よろしいでしょうか。で、いろんな難しい言葉が出てきたので、ここで一つ一つゆっくり確認していきましょう。最初はね、慣れることが重要です。で、レジュメにね、不法行為に基づく損害賠償請求って書いてますよね。まず不法行為って何か。これね、これから出てくるんでね、ぜひ覚えておいてください。お手持ちの条文のね、709を引いてください。709条。これが不法行為と呼ばれるものです。故意または過失によって他人の権利または法律上保護される利益を侵害した者は、これによって生じた損害を賠償する責任を。で、法律の文言って抽象的に書いてるんだけど、これを具体的な事例で考えていきます。故意、これわざとです。過失はミスによって。だから交通事故の場合は、例えば Y が脇見運転をした、これ Y の過失です。 Y が脇見運転をして A が死んでしまった。 A の権利、法律上保護される利益が侵害されてます。だから Y の脇見運転という過失によって A の生命という法律上保護される利益が侵害されたから、 Y は A にこれによって生じた損害を賠償する責任を、お金を払わなきゃいけないということです。でも A さんいないから、代わりに奥さんである B と将来の子供である C が請求する権利を持つ。そして C さんはまだお腹の中の胎児だから本来権利は持てないはずなんだけど、721条を引いてください。胎児は損害賠償の請求権についてはすでに生まれたものとみなす。だから胎児なんだけど、このお父さんの事故に関しては損害賠償請求権を持てるということになります。これ司法試験と総合職なんて結構ハードな法律の、試験です。なのでなんかね、簡単な法律の解説の本とかテレビとかあると思うけど、そうじゃなくてね、こう条文に即してきっちり説明するのが大事なんです。ですので皆さんも復習の時にね、条文見てこれを再現できるか、講義でね、あ、こんなこと言ってたかなって再現できるかどうかをぜひやってみてください。いいでしょうか。じゃあよろしいですか。
ねじめ続きいきましょう。あと相続と遺贈も生まれたものとみなされるんですけど、これはね、ちょっと飛ばしましょう。今やらなくてもいいです。で次ですね、現行法上胎児の財産を管理する法定代理人制度は存在しないので、胎児中は権利能力はないが、出生すると胎児の時に遡って権利能力があったものとして扱われると判例は言っています。はい、わけわかんなくなりましたよね。こういうところでね、私も最初ここでね、もう挫折しそうになりました。で、これね、簡単に言うとこういうことです。 C さんはお腹の中にいる間は Y さんに対して損害賠償請求権を持ってるんだけど、悲しいことに亡くなってしまうかもしれないですね、お腹の中で。だから実際に裁判で請求できるのは生まれてからってことなんです。抽象的には権利持ってるけど、裁判で請求できるのは生まれてから。それを難しい表現で言うと、さっきのようになる。胎児中は権利能力ないが、出生すると生まれると胎児の時に遡って権利があったものとされるから、生まれてから裁判で請求できるということになってます。よろしいでしょうか。で、よろしい人はぜひこのまま言ってください。よろしくない人もここはね、パッと飛ばしてね、後でまた出てきますので、次行きましょう。いいでしょうか。じゃあね、次行きましょう。括弧3、権利能力の周期、これ死亡時に権利能力が消滅します。で、財産は相続の問題になる。聞いたことあるかもしれないですけど、親が亡くなったら子供にね、財産が受け継がれる。これを相続と言います。その問題になってきます。じゃあどんどん行きましょう。じゃあ次の能力はね、意思能力と呼ばれるものです。括弧1、意味。意思能力は事故の行為の結果を弁識するに足りるだけの精神能力を言います。この中身はいいんですけど、意思能力マークしてこれイメージつけてください。これどういうことか、簡単に言うと、これね、自分が何やってるか分かる能力です。だから普通の人っていうと語弊があるんですけど、おそらくね、この教室で、講義を受けてる皆さんにはあります。で、普通の成人にもあります。中学生にもあります。赤ちゃんにはないです。赤ちゃん自分が何やってるか分かんないですね。あと、ものすごいお酒を飲んで酔っ払い、これもないです、意思能力。あと、重度の精神病者、これもないです。そういうのが意思能力と言います。自分が何をしているか分かる能力。そしてこれが大事、マークしておきましょう。意思能力がないものが成した契約は無効になります。 3-2、3条の2、これ改正民法で入った条文ですけど、3条の2を引いてください。まあこれ昔からね、常識とされてるんで別に改正の影響はないんですけど、3条の2の条文見ましょう。法律行為の、法律行為ってね、難しい概念なんですけど、とりあえず契約は法律行為です。だから法律行為ってあると、とりあえず契約だと思ってください。契約の当事者が意思表示をしたときに、これね、プレヘン受けてない人もいるかもしれないで言っとくと、契約、例えば売買契約ね、はい、私がその車を買いたいっていう契約は、申し込みの意思表示、買いますって意思表示と、いいですよって承諾の意思表示が合致したら成立します。だから例えばね、法律行為、契約の当事者が申し込みとか承諾をしたときに意思能力を有しなかったときは、その法律行為、契約は無効とするという規定です。だからですね、私が悪い不動産屋さんで、不動産を買わせたいと、ものすごくお酒を飲んで酔っ払わせて契約書にサインさせた、そんな契約は意思能力がないから無効になるわけです。そういうことになります。で、2ページ目、実はここに書いておきました。意思能力がないもの、泥酔者、幼児、重度の精神病者、そしてこれ覚えておきましょう、脅迫されて意思の自由が全くないもの、これも意思能力がないものです。脅迫されて意思の自由が全くないもの、イメージ湧きますか。まあ、ヤクザって言ったらだろうな、反社会的勢力がですね、私のここにピストルを突きつけて契約書にサインしろ、これ私サインするしかできないですよね。これは意思能力がないから無効になります。これは担当でよく出ますので覚えておいてください。
いいでしょうか。じゃあ民法で脅迫ってのはこういう漢字を書きます、脅迫ね、まあ、あの一般用語の脅迫と一緒です。さあでは次行きましょう。行為能力です。今日いっぱい能力が出てきますね。意思能力、権利能力、行為能力の違いは、自分でなんとなくでいいんで説明できるようになっておいてください。じゃあ行為能力いきます。で意味、これねセブンサミット、これに書いてるんですけど、セブンサミットにも書いてます。これセブンサミットの対応ページです。ここにも書いてますね。こっちに見ましょう。行為能力はこんな感じ。自ら単独で確定的に有効な法律行為をすることができる能力、これを言います。まあ、定義はいいとして、とりあえず行為能力って言葉線引いておいてください。はい、これ結構重要です。皆さん聞いたことあるかもしれない。未成年者って一人で車買えませんよね。それです。それを未成年者は行為能力がないと表現するんです。だから未成年者は単独で有効な法律行為契約できないですね。親と一緒に行かなきゃいけない。一人じゃ契約できない。逆に言うと一人で契約できる能力を行為能力というんです。だから大人は行為能力がある、青年は行為能力がある、未成年者は行為能力がない、そういう言い方をします。いいでしょうか。でこの能力が制限されている。未成年者もね、例えば近所にお菓子を買いに行くことができます、コンビニに。だから全くないわけじゃないんです。 それで制限されているという言い方します。で行為能力が制限されているのがこの制限行為能力者というグループです。皆さんがよく知っている未成年者ってグループの他に3つグループがあります。青年、非後見人。後見って面倒を見ることですよね。で非だから面倒を見られる人、青年なんだけど面倒を見られる人、青年、非後見人、非補佐人、補佐される人、非補助人、この4つがあります。で法律ってね、覚えることめちゃくちゃ多いんですよ。法律って暗記も大事だし理解も大事だし、すっごい大変なんですけど、もうこれ覚えるしかない。この4種類あるんだ。これはぜひね常識にしちゃってください。未成年者、青年、非後見人、非補佐人、非補助人の4つがあります。でそもそもなんでこの行為能力みたいな難しい概念を考える必要があるのか、それがねちょっと大事なんでやっていきましょう。それがここのね趣旨、ここは覚えるというよりは理解すればいいところです。で本来ね、先ほどやった通り意思能力のないものが締結した契約は無効です。そりゃそうですよね。だって幼児がねわけわかんないうちにサインさせて、はい、あなた1億借りましたよねって言われてもかわいそうじゃないですか。だから意思能力がないものはのなした契約は無効としました。でもここ見てください。しかし意思能力があるか否かの判断は容易でない場合もある。これ何言ってるかというと、皆さんがね逆にお店の立場になってください。物を売る人で行為能力って未成年者って概念なかったらこうですよ。はい、小学生がやってきました。小学生に物を売ったら、あ、この小学生はめちゃくちゃ賢かったので意思能力あり有効。じゃあ油断してね、今度高校生が来て物を売ったら、あ、この高校生は契約とか分かんないので意思能力ないんですよ、無効ですとか言われたらたまんないですよね。だから意思能力って曖昧だからスパッと切った方がいいんですよ。未成年者はとにかく契約できない、青年だったら OK、 そうじゃないとお店は物を売れないということで、また意思能力がないことの立証も困難ということで、行為能力という概念を作ってこのグループは一人で契約できないんだとスパッと決めたんです。で一定の要件に該当すると行為能力が制限され、行為を取り消し得るものとしました。いいでしょうか。じゃあ次いきます。はい、制限行為能力者4つのグループあります。それぞれ見ていきましょう。で未成年者は皆さんよくご存知だと思います。20歳未満のものです。ちょっと条文書いてないんで付け足しておきましょう。これ4条ですね。20歳未満の4条です。で4条も見ていきましょう。
年齢20歳をもって成年とする。これが4条の成年の条文です。まあおそらくこれも18歳にそのうちになるでしょうけど、一応今のところは改正民法でも20歳です。でその下の括弧、なんかこう気になること書いてますよね。婚姻したものを除く、これなんですけど、民法のねちょっと後ろの方に行きます。753条引いてください。未成年者が婚姻をしたときは、これによって成年に達したものとみなすとあります。あの現行の民法も改正民法も、まあ、女性は16歳、男性は18歳から結婚できます。つまり20歳未満で結婚すると、これ民法上は成年として扱われる。成年として扱われるって意味は一人で契約ができるということです。だって結婚して家とか一人で借りられないと困りますよね。だから成年とみなすという、婚姻したものは未成年から外されるという規定があります。これが753条です。いいでしょうか。で、未成年者の面倒を見る保護者は親権者または未成年後見人という人です。だから未成年者が契約をしたかったら親権者の同意を取る。で、未成年後見人って耳慣れないかもしれないけど、あのね、普通ね、未成年者の保護者は親権者です。でも親が亡くなった場合は代わりに未成年後見人って人をつけます。大抵おじいちゃんとかを指定するんですけど、それがね、親代わりに面倒を見る未成年後見人と呼ばれるものです。いいでしょうか。じゃあね、せっかくなら条文引いておきましょう。今度はね、838条未成年後見人の条文を見ましょう。838条後見は次に掲げる場合に対する。1号、未成年者に対して親権を行うものがないとき、または親権を行うものが管理権を有しないとき、まあ、親権者がいなくなっちゃったら未成年後見人ってのがつくんだ。これが838条のこの関数字1は1号と読みます。これになるわけです。まあ、未成年後見人のところに838条1号と書いておきましょう。まあ、あの略字でね、条文は数字で書いて、1号はこの丸をつけた数字で書くことがあります。あの答案とかでは正式には使わない方がいいんだけど、よく、いろんな本とかではこう書いてます。じゃあね、ついでに838条引いてるので、それ開けたままにしておいてくださいね。まあ、メモとか終わったら次の2号を見ておいてください。はい、もう一個書いてますね。後見開始の審判があったとき、これが次の成年非後見人に続きます。はい、次、これ成年非後見人ってどういう人か。精神上の障害により自理を弁識する能力を各状況にあるものプラス後見開始の審判、なんじゃこれって話ですね。イメージとしてはあれですよ、あれ、認知症、しかも重度、何してるかわからない、そのレベルの認知症の人。それは自理を弁識する能力、物事を理解したり識別したりする能力がいつもないですよね。各状況、これ間違ってないですよ、常にそういう状況にあるっていうことを民法ではこういう感じで書きます。だから全く自分が何やってるか分かんない状況にあるんです。で、その人をプラス後見開始の審判、家庭裁判所が、はい、あなた成年非後見人にしますねってやったら成年非後見人になります。家庭裁判所が決める。だって成年非後見人されるって重大ですよ。自分で物を買えなくなるわけですから。なのでこのね、自理弁識する能力を各状況にあるだけじゃなくて、後見開始の審判って家庭裁判所の審判を受けたら成年非後見人になります。そして面倒を見る人は成年後見人です。成年後見人ね、いいでしょうか。じゃあね、続きいきましょう。非補佐人です。精神上の障害による自理を弁識する能力が今度は著しく不十分、まあ認知症なんだけど
多少は物事分かってる。この人は補佐開始の審判を受けると非補佐人というものになります。で、保護者は補佐人です。同様に非補助人、精神上の障害による自理を弁識する能力が不十分。ここで気づきました。これね、綺麗なグラデーションになってるんですよ。はい、各状況でしょ、著しく不十分でしょ、不十分、ここを覚えておいてください。この言葉、青年非後見人は各状況、非補佐人は著しく不十分、非補助人は不十分。要するに障害の度合いがどんどん軽くなってくるんです。下に行くにつれて一番重いのが青年非後見人、一番軽いのが非補助人っていうことになります。保護者は補助人です。で、こっちの方が重くてこっちの方が軽いから、要するに下に行くにつれて一人でできることが増えていくんですよ。上が一番少ない、そういうイメージです。未成年者はちょっと仲間外れ、この3つは仲間です。いいでしょうか。で、このように、あ、未成年者とあと3つのグループがあって、青年非後見人、非補佐人、非補助人というのがいるんだな。そして各状況、著しく不十分、不十分、これが要件になっていて、しかも家庭裁判所が決めるんだな、それぐらいのイメージができたらここでは十分です。いいでしょうか。これね、最初ね、もう民法でね、別に面白くもない分野なんですけど、まあ担当にはよく出るんでやっとかなきゃいけない分野です。はい、でですね、この家庭裁判所の審判、要するにこの人を青年非後見人にしてくださいっていう請求権者は誰ができるか。まず本人できます。あまりいないけど、私ちょっと認知症進んで危ないんで非補佐人にしてください、まあいなくはない。逆に言うとね、青年非後見人とかにすると変な業者が来てね、家を騙し取られたりしないってわけですよ。だから本人にとってメリットもある。あと一定の近親者と、あとね、これ覚えててください、検察官。検察官って犯罪を犯した人を裁判にかける人なんだけど、民法でこういった公の公益に関する活動もします。だから検察官がこれ入っています。じゃあここで条文が7、11、15って書いてるんで、ちょっと順番に見ていきましょう。まずは7条を引いてください。古い六法でもね、別に現行民法でも同じ条文なんで、それでも結構ですよ。7条、精神上の障害により自理を弁識する能力を各状況にあるものについては、家庭裁判所は本人、配偶者、四親等内の親族、未成年後見人、未成年後見監督人、補佐人、補佐監督人、補助人、補助監督人、また検察官の請求により後見開始の審判をすることができるとなっています。いいでしょうか。で、ちょっとね、脱線するんですけど、例えばこういう条文があって、これ全部一言一句覚えてたら引くれますよ。だから試験に出るポイントっていうのがあるんです。講義ではやっていきますけど、私もこんな中身なんて覚えてません。覚えていくのは、精神上の障害による自理を弁識する能力を各状況、このこうキーワードがあって、で、家庭裁判所は本人とか一定の近親者とか、ここも丸めるんですよ。で、意外な検察官だけ覚えておく。検察官の請求で、あ、後見開始の審判ができるんだ。で、こういうのは過去問とか解いておくと分かるようになります。で、皆さん過去問ね、全然解いてないと思うんで、それは講義でやっておきますから、覚えるべき点と別に大した覚えなくていい点、これいろいろありますので注意してください。いいでしょうか。で、あと11条15条は同様なのでちょっと外します。復習の時に見ておいてください。いいでしょうか。そしてこれですね、制限行為能力者、これ未成年者とか青年非後見人のなした行為は保護者も制限行為能力者本人も取り消すことができる。これね、結構担当に出るのでやっておきます。で、未成年の方がイメージ湧きやすいので、こうしましょう。皆さんね、若い方もいらっしゃると思いますけど、子供がいるとしましょう。子供がですね、いきなり家に帰ってきてこう言いました。お父さんお母さん、私車200万円で買ってきた、契約してきたよ。どうします？親は子供がした契約を取り消せるんです。まずだから取り消します。でもね、これが重要、本人、自分で契約したのに未成年者本人も
これ取り消すことができます。なんでかというと未成年者保護のための制度だから。これはぜひ覚えておいてください。やっちゃった本人も取り消しができます。これが条文はねちょっと長いんですけど、ここに書いてる120条1項になります。では、見ていきましょう。120条、行為能力の制限によって、要するに未成年者とかがやって取り消すことができる行為は制限行為能力者、これ未成年者本人のことですよ。括弧他の制限行為能力者の法定代理人とした行為にあっては、当該他の制限行為能力者を含む、括弧内は今無視して結構です。またはその代理人、未成年者の代理人って親です。証券にあまり気にしなくていいです。もしくは同様することができるものに限り取り消すことができる。今知ってほしいのは未成年者本人も取り消せるし親も取り消せる、その2つをぜひ知っておいてください。いいでしょうか。はい、だいぶ疲れてきた頃だと思います。で、今やってきたことでなんとなく分かったのは、なんか契約の話が根底にあるんだなって分かった人いると思います。結局未成年者がした契約、勝手にした契約を取り消す。で、民法ってこの契約っていうのが一つ大事なキーワードなんです。契約を中心に動いていきます。そしてここでちょっと脱線して契約に関連する話でちょっとね物件というものをやっておきたいと思います。これがね3ページの先取り学習、これ民法模擬講義受けた人はね知ってると思いますけど、受けてない人もいるんでちょっとやっておきます。で、契約世の中にいっぱいあります。で、重要な契約に売買契約、物を買う契約があって、不動産を買う契約、これお金高いですね、マイホーム買う契約、こういうものがあります。なのでちょっとこれを見ていきましょう。物件とは、物件、これは物を支配する権利で、誰にでも主張できる絶対性とか書いてます。で、ここではね物件とは6回目ぐらいでやりますので、所有権だけ覚えておいてください。所有権ね、所有権、これが物件の代表例です。3ページ目ですね、所有権。で、所有権って何の権利かっていうと、物を使用、収益、処分できる権利です。物を使用収益処分できる権利、これが正式な定義です。所有権ってなんとなく聞いたことあると思います。自分のものだっていうのを難しく言うと、私に所有権があるという言い方をしますよね。その所有権を法律で正しく言うと、これ物を使用収益処分できる権利で、こういうのはね基本的な定義はね今じゃなくていいよ、書けるようにそのうちになっておいてください。なぜかというと論文で書くから。で、何にも難しいこと言ってなくて、はい、私このペン所有してます、このペンで文字書いていいですよね、使用できる、誰にも文句言われません。収益、このペンを1本1万円で貸してもいい、誰も借りませんけどね。それを貸して利益を上げるのが収益、処分、売る、1万円で誰かに売ってもいい、そういうことができるのが権利が所有権で、これ完全な物件と呼ばれます。要するに使用収益処分っていうのは物を好きなようにできるところです。折ってもいいし燃やしてもいいし何してもいい、これが所有権です。そして絶対性っていうのは、この権利をみんなに主張できる。私はこのペンが私のものですっていうのをこの教室の皆さんにも主張できるし、誰でも総理大臣にだって言えるし、誰に対しても言います。これが物件です。いいでしょうか。じゃあ次ね、で、不動産と動産というものがあります。これさらっといきましょう。物件の対象となる物には不動産と動産というものがあります。不動産っていうのは土地と建物です。これ分かりやすいですね。で、動産っていうのは身も蓋もないんですけど、不動産以外のものは全部動産です。車も動産だし、船も動産だし、机も動産だし、ペンも動産です。
そして土地と建物は日本では別々の不動産、別々に数えます。じゃあこの辺で言葉の定義終わって、次からいよいよ民法らしい話に入ってきます。ちょっと眠くなってきた人起きてください。ここからね、かなり重要ですよ。まあ、ちゃんと6回目で正式にやりますけど、今のうちからこれ知っておくと見通しよくなります。はい、所有権の移転時期。所有権って目に見えません。私がこのペンを所有してますって言っても本当のことはよくわからない。そういう目に見えない権利です。で、目に見えない権利もでも移転します。で、いつ移転するか、これね、覚えておいてください。物件、当然所有権含みますよ、は特約がなき限り契約の時に移転する。物の権利ってのは契約の時に瞬間に移ります。ケース見てください。 A は B との間で B の土地を1000万円で購入する契約をしました。するとね、契約の瞬間に土地の所有権が B から A へ移転する。そういうことになります。で、契約の瞬間っていつなのか、まあ、ケースバイケースですけど、普通は例えば契約書があったら契約書にお互いサインして判子をした、その瞬間に所有権が移るんです。これはぜひ覚えておいてください。特別の約束ね、特約がない限り契約の時に移転します。じゃあ括弧に行きましょう。不動産登記です。で、不動産登記、このね、登記ってことを覚えておいてください。で、物件、まあ、所有権を中心とした物件ってのはさっき言った通り目に見えません。そこで登記によって所有権などの物件を公示する皆に示すことにしている。これ何言ってんでしょうね。皆さん不動産屋さんをね、仮にやったとしましょう。いい土地見つけました。この土地売ってほしい。この土地の所有者をどうやって調べるか。これね、登記ってものがあるんですよ。つまり日本全国の土地は大体登記されていて、この土地の所有者を法務局に調べに行くと登録されてるんです。要するに所有者登録制度だと思ってくれていいです。それがこれ登記、国の機関に登録するんです。いいでしょうか。なので登録しとくと、これは自分の土地だと言えるわけです。登記と言います。この言葉ぜひ覚えておいてください。ここまでいいでしょうか。じゃあこっからややこしい問題にいきますよ。でもね、米印、登記の所在と所有権の所在は別の問題。あ、何言ってるのかって話ですね。これね、次の例見てください。ケース、 A は B から平成29年3月1日に土地を買いました。はい、土地買った瞬間に所有権は誰に移る？ B から買ったから、この3月1日に所有者は A になってますよね。これいいですか。だから土地買ったから3月1日は所有者 A なんですよ。でも土地の登記ってのは手続きをしないと移りません。これ法務局に A さんと B さんが行って、実印っていうハンコを持って登録免許税を納めて、複雑な手続きをしないと移りません。ですからこういうことが起こる。土地の登記は平成29年3月2日に B 名義から A 名義に移転された。ということはですよ、3月1日は真の所有者は A なのに、登記では所有者 B ってなってるわけですよ。まだ登記が移ってないから、手続きしてないから。で、3月2日になると所有者は真実も A だし、登記も所有者 A になってる。そういうことですよね。だから3月1日だけ、一瞬だけ真実の所有者は A なのに、法務局に行って書類を見ると所有者がなぜか B ってなってる現象が生じうるわけです。これは登記は手続きしないと移らないからです。自動的に移らないから。だって国だって分かりませんよね、全ての売買契約を把握できるわけじゃないから。ということで、登記の所在と所有権の存在、別の問題は登記を移すのが遅れてタイミングの関係でずれることがあるってことです。
いいでしょうか。まずここ理解してください。登記所有権、そして登記と所有権がずれてしまうことがある。でこのあたりから本格的な民法の話に入っていきます。あの民法って何でやるかというと、トラブルが起こった時のためなんですよ。でこういうトラブルが起こりそうなところが実務上も問題になって試験にも出題されるということになります。じゃあやっていきましょう。はい、ケースです。 A は B から土地を買った。この土地は登記名義が B になって、で4ページ目いていたが、実は C のものであった。こんなのもあります。はい、これ要するに C さんが真実の所有者なんだけど、 B さんが登記だけ持っていた。登記を持っているっていう言い方をよくしますけど、要するに法務局に行ったら B が所有者と登録されていた。でも本当の所有者は C だった。所有権と登記がずれることがあるので、こういう現象が起こります。で、A さんが B から土地を買っても、この人権利ないから、A さんは権利を取得できません。所有権ってのは持ってる人から買わないと取得できない。これも民法の大事なルールです。で、所有権持ってない人、権利持ってない人を無権利者と言います。難しい言葉ですけど、よくよく考えると大したこと言ってない。所有権がない人、B から A さんの土地を買ったので所有権を取得できない。あの難しいように見えて大した難しいこと言ってないですからね。いいでしょうか。それは B さんが C のものを勝手に A に売っただけだから A さんは取得できないということです。これもぜひ知っておいてください。じゃあ、脱線のラストです。20条と、土地の所有権は先ほど述べた通り契約の瞬間に移転します。しかし登記と所有権の存在が一致しないことがあるので、次のような現象が起こりうる。ケース見てください。 A は B に自分の土地を売った。なのでちょっと下の図にね書き込んでいってくださいね。 A さんは B に自分の土地を売った。時系列が大事なんで、時系列丸1丸2で書いていきましょう。 A が B に丸1売買で、当然売買の瞬間に B に所有権移転するんですよね。でも B さんは自分に登記を移す手続きをしなかったので、まだ登記は A の元にあります。だから A さんが登記持ってる。するとですね、 A さんずるい人なんですよ。 A さんは登記を持ってるってことは、登記簿には A って書いてるんです、所有者。だから C さん見つけてきて、 C さんこれ僕の土地だから買ってよって言えるわけですよ。ほら登記ということで、 A さんは C にも土地を売りました。このように同じ人が2人に土地を売ることを20条とと言います。22条としてるから。でこれね、結論だけ知っておいてください。20条とされたら土地はどっちのものになるのか。これね、 B と C 先に登記を移した方が勝ちです。今はこれだけ知っておいてください。 BC は先に登記を移した方、得た方が勝ち。こういうルールになってます。で、この事例では C は所有権移転登記をしたっていうから C の勝ちになります。よろしいでしょうか。
で、ここになお C は A が同じ土地を B に売っていたことを知っていた。あれ？ C さんずるいやつじゃないか。で、これでもでも結論は変わりません。とにかく登記先に得た方が土地を手に入れた。例外はね、あるんですよ。例外いっぱいあるけど、それは6回目の講義で正式にやりますけど、今は原則登記先に得た方が勝ち。これを覚えておいてください。この二重譲渡と言います。で、ここ大事なんでちょっと説明していきますね。条文の根拠はここに載せました。民法177条。177もよく出てくる数字です。709、さっきの709条とかね、よく出てくるのはそのうち覚えます。こう書いてる。不動産に関する物件の特装及び変更は不動産登記法その他の登記に関する法律の定めるところに従い、その登記をしなければ第三者に対抗することができない。これまずね、不動産に関する物件の特装、物件の得たり失ったり変更したりすること、これ所有権を得たり失ったり変更したりすることですよね。今回はまさには、登記をしなければ第三者に対抗することができない。で、対抗するっていうのは主張するとかそういう意味合いです。とりあえずはね。じゃあちょっと上の図に戻って考えましょう。今回は ABC のうち C が登記を A から取得したんですね。じゃあまずね、 B の立場になって考えますよ。 B は A から物件所有権を取得したということは、登記をしなければ C に対抗できない。登記してないから C に対抗できない、 C に主張できない、だから負けってことです。一方 C は自分が物件所有権を得たということを登記をしているから B に対抗できる、だから勝ち、そういうことです。107条に7条に即して言うとそういうことになります。だから C が所有権を取得するんだ、そういうロジックです。で、結局のところ結論は二重譲渡という現象では登記がなければ第三者に対抗できない、登記がなければ自分の権利を主張できない、勝てないということになります。で、これはね、後々しっかりやるんで今は概要だけ知っておけばいいです。ただね、この知識バンバン出てくるんですよ。今日も出てきます。だから先取りしました。いいでしょうか。で、民法やっておくとね、よく聞かれます。先生、こんなこと本当にあるんですか。あるんですよ。私もないと思ってました。あのね、世の中の詐欺師って本当に口がうまいんですよ。だからコロッと騙されちゃう B さんとかいるんですね。なので普通にあるんだと思っておいてください。はい、ではだいぶ脱線しましたけど、未成年者の話に戻ります。6ページです。あ、そっかそっか、先にこっち行きましょう。5ページの、すいません、ちょっと戻ります。5ページのここの知識の補充というところを見てください。言葉の定義です。民法では、はい、知ってることを悪意と言います。この悪意は悪い意味とかはありません。とにかく知っていることを悪意と言います。で、知らないことをこれ善意と言います。この言葉ぜひ知っておいてください。知らないことが善意、知ってることが悪意、悪いとかいいとかいう意味は一切入りません。そういうもんなんだと思っておいてください。5ページね。知ってることが悪意、知らないことが善意。じゃあこれを踏まえた上で、見ていきましょう。6ページ、はい、まずね、制限行為能力、例えば未成年者は取り消しできました。取り消しは取り消し前の善意の第三者にも対抗可能。理由、取り消しとその行為は訴求的無効、またその、第三者を訴求行から保護する特別の条項がない。はい、意味わかんないことが出てきましたね。で、見てください。こういう話、未成年者 A は公土地を、よくね、公とかオツとか言います、法律では公土地を B に売りました。その後 B は何も事情を知らない C に公土地を売った。その後 A は B との売買契約を取り消した。これどういうことかっていうと、ちょっと図を書いていきますよ。 A さんが未成年なんだけど、なぜか B に
コート地を売ってしまった。時系列が大事なんで丸一売買にします。でこの段階で A さん契約を取り消せば、あるいは A の親が契約を取り消せば、 A は B から土地を取り返すことができた。これは問題ない。でも B さんは土地をね C に売ってるんですよ。さらにな、ので土地は今 C さんが支配しています。高土地は。しかも C さんは B さんが未成年者から買ってきたなんて何も知らない。善意です。その後 A さんがあまずいと思って、この A と B の間の売買契約を取り消しました。こういう事例です。これ何かというと、要するに何も知らないで C さん土地買っただけなんですよ。土地は C さんのものになるべきじゃないかって考え方もある一方、 A さんは取り消したから土地を取り戻せるんじゃないか、そういう話もある。要するに土地は C のものになるのか、普通に買った C のものになるのか、でも取り消した A さんが取り返せるのか、 A と C の争いです。どっちが勝つの。これが民法です。大抵ね、悪いやつである B は消えちゃうんですよ。で、どっちもかわいそうな A と C が、じゃあどっちが手に入れるのかって争う。こういうのが多いです。最初のうちはね、特に。はい、これどうなるんでしょうか。で、これなんですけど、さっきのね、理由。まず、ここ。取り消しとその行為は訴求的無効っていうところをマークしておいてください。あの契約を取り消すと訴求的、訴求的とは最初からということです。最初から遡って無効になります。でこれ条文の根拠もちゃんとありますよ。121条です。ここに121って書いておきましょう。121条です。で121条も引いてみてください。121条、取り消された行為は初めから無効であったものとみなす。最初から無効なんです。最初から無効ってことはどういうことか、こういうことです。はい、この売買は存在しないんです。最初から取り消すと、そうするとどうなるかというと、ここがなくなりますよね。土地は最初から A のもの、 B は A の土地を勝手に C に売っただけなんですよ。だって最初からこの売買がなくなっちゃうから。 A は所有者、 AB は何も関係ない。 B が勝手に A の土地を C に売っただけ。無権利者 B が C に土地を売っただけだから、 C は土地を取得できないっていうことになります。だから結論はこれ A の価値、土地は A のものになります。でこのことを法律では難しい表現をします。これ、土地は結論は A のものだよ、 A のものなんだけど、これ制限行為能力による取り消しは取り消し前の善意の第三者には対抗可能、こんなフレーズで表現することもあります。これ解読していきましょう。 A さんの取り消しは要するにC さんに主張できるよっていうことです。主張して土地を取り返せるということです。土地は A のもの。で、A さんの取り消しは、しかも C さんってのは取り消す前に出現した人です。売買売買取り消しだから。でね、この取り消し前か取り消し後かってすごい大事なんでチェックしてくださいね。売買売買で C が出てきた後に取り消した。ということは C は取り消し前の第三者。で、制限行為能力による取り消しは取り消し前に現れた何も知らない第三者 C にも主張できるということです。いいでしょうか。
ここら辺がすごく民法らしい考え方で、これをね、この考え方いっぱい出てきます、これから次回も出てきます。なのでだんだん慣れておいてください。これ論文でも書きます、普通に。いいでしょうか。じゃあ理由を、見ていき、もう一回見ていきますね、さっき言った取り消しとその行為は訴求的無効、この丸一売買が最初からなかったことになる。 B さんは無権利者だから、 A の土地だから、勝手に B が C に売っただけ、 C は手に入れない。さらにこれ、第三者を訴求行から保護する特別の条文がない。これね、今分からなくていいけど、取り消しってね、未成年者以外にもいっぱいあるんですよ、いろんなパターンが。他は C さん特別に保護するパターンもあります。でも今回はそのパターンじゃないよぐらいの意味なんで、今は気にしなくていいです。いいでしょうか。大丈夫ですか。もしね、ここまででちょっと厳しいなっていう方は、まず結論だけ覚えてね。いいですか。 C さんは取り消し前に出現したから、 C さんは土地を手に入れられないんだ、 A さんのものなんだ、とりあえずそれだけでもいいですよ。ここはきつかったらね、その結論だけ覚えてください。で、まだいけるんだったら、ここのロジックも押さえてください。いいでしょうか。でちょっと脱線しますけど、論文式試験っていうのがあります。これ総合職もありますし、司法試験も予備試験もあります。論文式試験はロジックを立てて書かなきゃいけないので、実は今口で説明したようなことを文章化できないとダメなんです。今すぐできる必要はないし、すぐはできません。ただこれ入門段階からこういった訓練を積み重ねていくとできるようになりますので、ぜひね、頑張ってついてきてください。じゃあ次いきます。今取り消し前ですよね。じゃあ取り消し後どうなるのかって話が出てきます。あの法律ってね、まあ、数学苦手な人嫌いかもしれないけど、場合分けっていうのが非常に大事です。取り消し前パターンと取り消し後パターンに分けていく。じゃあ取り消し後パターンをやりましょう。はい、難しい言葉書いてます。取り消し後の第三者とは対抗関係に立つ、理由復帰的物件変動、何を言ってんだって話ですね。はい、論証1って見てください。あ、ここで論証が出てきます。これが論文の型になるわけです。未成年者 X が B に土地を売ったところ、 X の保護者が XB 売買を取り消した。しかし X が登記を復帰させる前に、B は C に土地を売却し、 C が登記を備えた、 C は所有権を取得できるか。あの一番簡単な論文問題ってこんな感じで出てます。これすごく短い論文問題で、これを皆さんは書いていくわけです、ロジックを立てて。じゃあこれまずね、今日は書けないと思うので図を書いていきましょう。どういう問題でしょうか。はい、これまあどっかのレジュメの余白にでも書いておいてください。未成年者 X がまず B に土地を売りましたよね。丸一売買。で、X の保護者が、あ、子供が変なことやってると気づいて、すかさず取り消しました。で、これ保護者取り消しても本人取り消しても変わりませんから、図を簡単にするために X が取り消したとしましょう、とりあえず。で、X あるいは X の親はちゃんと契約取り消したなら後始末をするべきでした。後始末ってのは登記を B から取り返す、 X 名義の登記にし直す、できます、やればよかったのにサボった。つまりまだ登記は B のもと、すなわち本来所有者は X のはずなのに、法務局に行くと B が所有者として登録されたままになっている、そういった状況なんです。そこで B さんは悪いやつです。はい、B さんに登記があると当然売りますよね。自分のものだと偽って売るでしょう。なのでこれを C に売ってしまった。丸三売買です。C さんは取り消しの後に出現してる。取り消しの後に出てきた人だから、この C さんを取り消し後の第三者と言います。
これも分かりますよね。土地は X が手に入れられるのか、 C が手に入れるのか、 X と C の争いです。今度どっちでしょう、取り消し後は。でこれはね、さっきと結論が全く違うんですよ。タイミングで違うんです。でこれね、所有権の流れの矢印で見ていきましょう。ベクトルとか言うとね、嫌がられるので、所有権の流れはこれね、最初から向こうとか考えないと、 X さんが B に最初売ったんですよね。 X から B に所有権が動きました。で取り消したんですよね。取り消すと B から X に所有権が戻りました。でも B はさらに C に売ったんですよね。 B さんから C に所有権が流れました。そしてね、こことここの矢印に注目してください。 B から矢印2本出てますよね。ここ大事なんですけど、要するに B から X に所有権の流れの矢印が出て、 B から C に所有権の流れの矢印が出てますよね。このように同じ人から所有権が2つの方向に流れるのを対抗関係と民法では言います。そしてこれめちゃくちゃ重要なルール覚えておいてください。対抗関係はさっきやった二重譲渡ですよね。矢印だけ見ると二重譲渡と同じ処理をします。二重譲渡と同様の処理。だからさっき二重譲渡を先取りでやったんです。この同じ人から所有権の矢印が2本出る、これを対抗関係といって、これは二重譲渡と同じ処理をするんだ。これ民法全体で通用しますので、ぜひ今日覚えて帰ってください。これめちゃくちゃ重要です。ということは結論どうですか。はい、今回 X と C さんどっちが手に入れるかというと、 X と C 先に登記を得た方が所有権を手に入れる。そして問題を見ると C が登記を備えたって書いてるから、はい、 C さんの勝ちということになります。だから C が所有権を取得する、それが結論です。よろしいでしょうか。じゃあなんとなく流れ分かりましたね。でこの流れで理解した上で、文章にできないと総合職司法試験にはなりませんので、文章を見ていきましょう。それが論証です。この論文にした形が論証です。こういうふうに書く。この点実質的に見ると、一旦 B に移転した物件が取り消しにより X に復帰したと見ることができる。言葉で書いてますけど、図で書くと簡単。一旦 B に移転した物件が取り消しにより X に復帰したってことだけを言ってる。これを文章に書くんですよ。で、したがって B を起点とした B 矢印 X、B 矢印 C との二重譲渡類似の関係が生じている。二重譲渡そのものではないです。でも似てるんだって言います。さらに、これダメ押しで言ってやる。未成年者 X も登記を復帰できるのに復帰しなかった点に落ち度がある。未成年者 X も悪い。だから無制限に保護する必要はない。取り消し前、さっきのパターンは X が無制限に保護されました。 X が絶対所有権を取得できたのに、今回は違うんだよっていうことを言ってやる。したがって XC は対抗関係にあり、出てきましたね。先に登記を備えた方が
確定的に所有権を取得すると解する。こういう結論になってくるわけです。で、これが論証と呼ばれるものです。一言一句覚える必要は全くありません。ただこういう問題が出たらこんな感じ、似たようなことをパッと書ける必要があります。なぜか、これね、司法試験は総合職もそうだけど、思い出してる暇ないんですよ。思い出してる暇ぐらいはあるかもしれないけど、現場で考える暇一切ないです。それぐらいにスピーディーに問題処理しないとダメなので、こういうお決まりのパターンは覚えておく必要があるんですよ。で、バッと吐き出せる、書き出せるようにしないと時間がないということで、この論証というものが存在します。で、これがものすごい数あるんですよ。要するに民法だけでも相当数あります。で、他に憲法とかいろんな科目ありますよね。なのでこの論証をなんとか書けるようにする作業、これがね一番大変なんです。みんな泣きを見るんです、司法試験受験生とかね、総合職の受験生は。ただこれ避けたら担当は受かりますよ。論証覚えなくても担当は受かりますけど、論文は絶対受からないので、最終的に合格したいのでやるしかないです。なのでこのクラスはもう今日から やります。これをぜひ皆さんね、うる覚えでもいいですよ。これぜひ今日復習するときになんとか覚えて書けるようにしてください。いいですか、いいでしょうか。そしてこの論証はなんちゃらを参考にして書くということは、同じような論証がいっぱいある、すごく応用が効く論証なんです。だってそうですよ、はい、同じ人から矢印2本パターンはこれ全部書くんですから、似たようなこと、すごく応用が効くので、ぜひ今日覚えて帰ってください。一回聞いても覚えられないので、ぜひ自宅でね、暗記する努力をしてください。はい、では次行きましょう。7ページ目で、ここからは担当の話です。基本的に論証ってあったら論文と担当両方に共通して、あんまり論証ってなかったらどちらかというと担当に出るんだなと考えてください。じゃあここから細かい知識いきます。括弧に未成年者です。あ、意味、未成年者さっきやった通り20歳未満のものになります。未満だから20歳は入りませんよ。20歳になったら成人です。ただし先ほど見た通り米印、20歳未満のものでも婚姻をした場合成年者とみなされます。婚姻偽成です。753条さっき聞きましたね。ただこれは民事関係のみです。民事関係というのは契約の関係だけ、一人で家を借りたりできるだけで、タバコ吸ったりお酒飲んだり選挙権があったりとかそういうことはしません。よろしいでしょうか。ちょっと細かい話なんですけど、はい、18歳の男女が結婚しました。19歳で離婚しました。未成年者に戻りますか。これ戻らないんですよ。これもね、担当に出てるんで、覚えておいてください。まあ一回聞いたらね多分覚えると思いますけど、離婚してもそのまま、一回成年になったらそのままです。いいでしょうか。じゃあ次行きましょう。で、ここから細かいんですけど、い、取り消すことができない行為というものをやっていきましょう。ちょっと早いですかね。前提として未成年者の行為は基本的には全部取り消すことができます。ただし一部だけ取り消せない行為があります。そのリストを見ていきましょう。まず保護者が同意した行為です。それはそうですよね。親がいいって言ったなら取り消すことができません。5条の1項をご覧ください。未成年者が法律行為をするにはその法定代理人の同意を得なければならない。ただし単に権利を得または義務を免れる法律行為についてはこの限りでない。ただし書きのところは後でやるのでとりあえず2項を見ましょう。前項の規定に反する法律行為は取り消すことができる。結局、法定代理人、親とかの同意が必要で、同意がなかったら2項で取り消すことができる。そうなってしまいます。ただ逆に言うと保護者が同意した行為は取り消せません。じゃあ次ですね、保護者から渡された一定の財産の処分、これ取り消せません。5条の3項を見てください。第1項の規定に関わらず、
法定代理人が目的を定めて処分を許した財産は、その目的の範囲内において未成年者が自由に処分することができる。これ何言ってるかイメージ湧きますか？具体例、こういうことですよ。例えばね、未成年者に何々これ大学の学費に使えと言って50万円渡されました。大学の学費、つまり目的の範囲内において使う分には自由に処分をすることができるっていうことです。で、次ね、目的を定めないで処分を許した財産を処分するときも同様とする。こっちは目的を定めないで処分を許した財産、いわゆる小遣いです。これも自由に処分できるから、お小遣い使って何かを買った行為は取り消せないということです。まあそりゃそうですね。いいでしょうか。それが、5条の参考です。じゃあ次ですね、単に権利を得または義務を免れる行為、これも取り消せません。これはね、5条1項のさっきのただしというところに書いてあるところです。5条1項、未成年者が法律行為をするにはその法定代理人の同意を得なければならない。その次ね、ただし単に権利を得または義務を免れる法律行為についてはこの限りでない。これもね、このあたり具体例1個イメージできれば大体解けます。単に権利を得るっていうのは、未成年者がおじいちゃんから100万円もらった、これ権利を得るだけですよね。要するに未成年者にデメリットがないから取り消せないんですよ。 お金もらっただけだから。これが単に権利を得た行為。じゃあ義務を免れる法律行為って何か。私がですね、18歳だとして、まあちょっと無理はありますけど、100万円借りてました、借金を免除してもらう、これが義務を免れる行為。これも未成年者にデメリットないですよね。借りてた借金がチャラになるだけだから。だから未成年者にデメリットがないから取り消せないんです。そういうことになります。いいでしょうか。このあたりはね、単答式試験用なのでかなり細かいです、ただ、知識は入れておきましょう。次、4つ目の黒ポチです。保護者が未成年者に営業を許可した場合、その営業に関する行為、ポイントはその営業限定です。例えばですね、親が不動産屋さんをやってて、何々お前も18歳になったんだから不動産屋の支店を出そう、あなたは不動産屋さんをやっていいですよと営業許可しました。そうするとその子供は不動産屋さんに関する行為だけは自由に契約ができる。でも気をつけてください。その営業に関する行為だから、不動産以外のことは一人でできませんよ。不動産屋さんだけは一人でできるようになる、そういうことです。条文はね、6条なんで見ていきましょう。6条の1個です。1項ですね、1種または数種の営業を許された未成年者は、その営業に関しては、ここよく担当で引っ掛けの、出てます。その営業に関してだけですよ、成年者と同一の行為能力を有する、そういうことになります。でしかもこの営業許可っていうのは取り消せます。それがね、6条の2項になります。全項の場合において未成年者がその営業に耐えることができない事由があるときは、その法定代理人は第4編親族の規定に従い、その許可を取り消し、またはこれを制限することができる。許可の取り消しもあります。いいでしょうか。じゃあ次ですね、遺言、これ満15歳に達した場合は未成年者が一人でできます。これ遺言って読むときも遺言って読むときも両方正式な読み方ですけど、なぜか法律家は遺言と読みます。で、遺言って分かりますか。自分が死んだ後自分の財産を誰かに渡してくれるのか、それが遺言です。これは、961条を見てください。15歳に達した者は遺言をすることができる。わざわざこう書いてることは、15歳に達ったら
遺言が自由にできるということですよね。取り消しにならないということです。わざわざ民法が書いてるから、そういうことになります。なので15歳に達した場合は遺言をすることができて取り消せません。逆に言うと15歳になるまではできないということになります。いいでしょうか。あとですね、着出でない子の認知、これも、取り消せません。これね、780条を見てください。認知をするには父または母が未成年者または成年非後見人であるでも、その法定代理人の同意を要しないと、はっきり書いてます。でそもそも認知って何ぞやって話ですよね。結婚してない男女の間で子供が生まれました。お母さんは自分で産んだからお母さんだって分かります。でもお父さんって誰かいまいち分からない、結婚してないから。その時にお父さんの方がこれは自分の子供ですってやることを認知と言います。で、その自分の子供だって認めることは取り消しの対象ではありません。だって関係ないですからね、契約とかじゃないですから。で、780条にもはっきり書いてる、法定代理人の同意を要しない、そういうことになります。よろしいでしょうか。まあこのあたり細かいですよね。なので余裕があったらね、この今日やった分野の担当問題者の担当問題をやったらいいんですよ。こういう今やった知識がねダイレクトに出てますので、いいでしょうか。じゃあ次、逆に保護者の側から見ましょう。保護者の権限です。はい、まずね、法定代理人、これ未成年者の代わりに代理人だから契約できる人は通常は親権者になります。でちょっと条文も細かいですけど見ときましょうか。818条、成年に達しない子は父母の親権に服する、父親も母親も持ってます。で2項、子が養子であるときは養親の親権に服する。3項、親権は父母の婚姻中は父母が共同して行う、ただし父母の一方が親権を行うことが、できないときは他の一方が行う、そういうことになってます。で819条は離婚した場合なんで、ちょっと今省略します。で親権者がいないとき、また親権を行う者がこの財産を管理する権限を有しないときは後見人がなります。はい、さっき出てきた未成年後見人ってやつです、これが。で838をさっき引きました。そしてね、これ担当に出るんで覚えておいてください。未成年後見人は一人じゃなくていいんです。複数か、あと法人もかです。法人ってのは会社とかね、普通の生身の人間じゃなくて株式会社とかがなっても法律上はいいんですよ。これねよく問われます。なぜかというと民法改正、改正って言ってももう十何年前なんですけど、十何年前に変わったところなんで、いまだにねよく出ます。840条引いておきましょう。840条1項から見ていきましょう。前条の規定により未成年後見人となるべきものがないときは、家庭裁判所は未成年被後見人またはその親族その他の利害関係人の請求によって未成年後見人を選任する、家庭裁判所が選んでくれますという条文です。未成年後見人が欠けた時も同様とする。で2項、未成年後見人がある場合においても家庭裁判所は必要があると認める時は前項に規定するものもしくは未成年後見人の請求によりまたは職権でさらに未成年後見人を選任することができる。これ未成年後見人を追加できるって条文ですよね。っていうことは複数選べるってことなんですよ。追加できるって書いてるから、そういうことです。条文ってねこういうふうに読んでいくんですよ。ちょっとコツがいる読み方。じゃあ840条の3項も、見ていきましょう。未成年後見人を選任するには未成年被後見人の年齢、心身の状態並びに生活及び財産の状況、未成年後見人となる者の職業及び経歴並びに未成年被後見人との利害関係の、要するにいろんな事情を考えますよって言ってるんです。で、括弧内見てください。
未成年後継人となるものが法人、これ会社とかのことですであるときはってはっきり書いてる。だから法人化です。その事業の種類及び内容並びにその法人及びその代表者と未成年非後継人との利害関係の有無、未成年非後継人の意見その他一切の事情を考慮しなければならない、まあ、そういうことになります。いいでしょうか。じゃあちょっとですねここで切りがいいのでですね10分間休憩して、後半はですね保護者の権限というところに入っていきます。では今から10分間休憩します。お疲れ様でした。はい、それでは後半の方を始めていきます。レジュメの7ページ目の下から 1,2,3,4,5,6,7,8 9行目ですね、前回の続きのケースというところからいきます。じゃあここから事例というか問題ですね。まず丸1番、未成年者は保護者の同意を得ずに100万円で車を買う契約を締結していた。保護者が何ができるか。で、あと丸2番、未成年者が有効に契約を締結するためにはじゃあ何をすればいいのか、まあ、こういう話になってきますよね。で、まあこれさらっといきましょう。考えてても仕方がないので、で丸1の答え、まず保護者は未成年者がやってきた売買契約を取り消すことができます。これを取り消し権と言います。取り消す権限だからね。で、これは5条2項です。さっき見たんで、まあ省略しますけど5条2項になります。そして未成年者自身も取り消すことができました。で、保護者はねその他にも権限あるんです。取り消すだけじゃない。で、2番目、保護者は売買契約を追認することができます。追認って何かというと、未成年者が勝手に契約をしてきた後から保護者がよく考えて、うん、その契約でいいよと認めること、これを追認と言います。まあ事後的な同意と言ってもいいでしょう。これが追認です。で、保護者は追認権も持ってます。で、条文がちょっと飛ぶんですけど、これ122条になります。取り消すことができる行為は120条に規定するものが追認したときは以後取り消すことができないと書いてます。で、120条の規定を見ると、行為能力の制限によって取り消すことができる行為は制限行為能力者括弧他の制限行為能力者の法定代理人として知った行為にあっては当該他の制限行為能力者を含む、またその代理人、保護者はね代理人でもありますのでこっちになります。代理人って言葉に保護者が入ってるから追認ができて、追認した時は取り消すことができない。矢印の次に書いてる通り、追認すると売買契約が確定的に有効になり、売買契約は取り消すことができるからよく分かんない状態になってます。そうじゃなくてバッチリ有効になってその取り消せなくなる、これが追認と呼ばれるものです。いいでしょうか。じゃあ次参りましょう。で、8ページです。じゃあ未成年者が有効に契約をするためには何がすればよいか。2の答え、保護者の同意を得る。同意権がありました、保護者は。で、これ包括的同意もか。包括的同意っていうのは未成年者に個別の契約、この契約だけいいよってするんじゃなくて、まあ1ヶ月間好きなことしていいよとか、そういったまとめた同意も可能ですし、あと目次の同意もか。はっきり言うんじゃなくて、まあニュアンスで許されているような、同意しているようなっていうのも可です。これが判例で認められています。あと、保護者に代理して、親に代理して代わりに契約を結んでもらう。まあ未成年者だったら一番このパターンが多いですよね。これを保護者の代理権と言います。824条です。これちょっと飛ぶんですけど。824条です。親権を行う者はこの財産を管理し、かつその財産に関する法律行為についてその子を代表する。代表するって書いてるけど、これ代理するというニュアンスです。代わりにやるという意味です。ただしその子の行為を目的とする債務を生ずべき場合に本人の同意を得なければならない。で、条文はね最初よく分かんないと思いますけど、必ずね最初のうちは引いてください。で、わけわかんなくていいんで読む。慣れが大事なんですよ、結構。
なので最初のうちは条文こまめに引きながら、やっていってください。じゃあここまとめますと、保護者の権限4つありました。7ページ目からいくと、要するに取り消し権、追認権、同意権、代理権の4つですよね。未成年者の保護者はこの4つがある、取り消し権、追認権、同意権、代理権があるんだという話になります。じゃあこの未成年者やったんで、これとの比較で他の3つの類型、成年被後見人からやっていきましょう。ちょっとジャケット脱がさせていただきます。9ページ目ですね、括弧3、成年被後見人、これをやっていきましょう。はい、意味です。繰り返しになりますけど、成年被後見人っていうのは、精神上の障害により自理を弁識する能力を欠く状況、常にないんです。だからイメージとしてね、すっごい重いです。すごい重い認知症でも何も自分のやってることわからない、あるいは認知症じゃなくても精神障害で、すごく重い精神障害で何もわからない、そういう状況が成年被後見人です。とてもじゃないけど一人で契約なんて話にはない。で、かつ後見開始の審判を受けたもの、これが成年被後見人となります。で、さっき7条を見たんで8条を見ておきましょう。後見開始の審判を受けた者は成年被後見人、面倒見られる方ね、とし、これに成年後見人、保護者を付する、そういうことになります。で、これ審判の申し立てがなされ、審判の要件を備えるときは、法律って要件って言います、まあ、条件のようなものですけど、要するに7条に書いているように、自理弁識する能力が各状況にあるときは、家庭裁判所は必ず絶対審判しなければなりません。この人すごく重い精神障害あるけど成年被後見人しないでおこう、そういう判断はできません。家庭裁判所、すごく重い精神障害やったら必ず審判しなければなりません。その代わり治ったらどうなるか、まあ、精神障害とかだったらなる可能性は、ありますよね。要件が消滅したとき、つまり各状況がなくなったときは、請求により家裁、家庭裁判所の略ですけど、家裁が審判を取り消します。そうすると普通って言ったら失礼ですけど、行為能力者に戻るわけです。それが10条です。10条を見てください。第7条に規定する原因が消滅したときは、家庭裁判所は本人、配偶者、4親等内の親族、後見人、未成年後見人及び成年後見人を言う以下同じ、後見監督人、未成年後見監督人及び成年後見監督人を言う以下同じ、または検察官ここでも入ってますの請求により、後見開始の審判を取り消さなければならない。まあ、この細かいところはどうでもいいですよ。要するに原因がなくなったときは、まあ、近親者、一定の親族とかの請求により後見開始の審判は取り消さなければならないんだ、そんなイメージをつけておけば十分です。で、取り消したときは宣告は将来に向かって消滅します。で、ここ法律のややこしいところなんですけど、取り消しって言ったらね、最初から無効の場合、最初からなくなる場合と今からなくなるよっていう 2パターンあるんですよ。で、これは今までの分は有効です。将来に向かってなくなるだけです。ちょっとややこしいんですけど、区別してください。最初からなくなる、訴求的に消滅ってさっき出てきましたよね。あれの逆パターン、将来に向かって消滅するということです。いいでしょうか。だから過去の分は有効です。じゃあ次いきますね。ここから大事なんですけど、担当によく出るんですけど、成年被後見人の行為は一定の行為を除き取り消すことができる。未成年者の行為も原則何でも取り消しかですよね。例外があっただけで。で、成年被後見人もすごく重いので、原則何でも取り消しかです。9条を見てください。成年被後見人の法律行為は取り消すことができる。ただし、日用品の購入、その他日常生活に関する行為についてはこの限りでない。何でも取り消すことができるんだけど、日用品の購入とかは違うよ。取り消せないよということです。
じゃあ取り消すことができない行為を詳しく見ていきましょう。まず一つ目、条文ではっきり書いてる、これ日用品の購入その他日常生活に関する行為、これは取り消せません。例えば認知症のおじいちゃん成年被告人になりました、コンビニでジュースを買ってきた、そんな契約まで取り消すとたまんないですよね。だからそういうのは取り消すことができないということになってます。あともう一つ、これ婚姻離婚などの身分法上の行為、婚姻とか離婚とか子供とかのことをね、民法で書いてるんだけど身分法とよく言います。この身分に関する行為は取り消すことができません。なんでかっていうと本人の意思を尊重すべきだからです。だってそうですよね、成年被告人におばあちゃんがおじいちゃんと離婚したいって言ってるのに離婚してきた、はい取り消しますって言ったらおかしいですよね。結婚とか離婚とかそれは保護者関係ないでしょ。本人の意思を尊重すべきだからそれは関係ないとされます。じゃあ次行きましょう。米印、これマークしてください。保護者の同意は無効、これね担当によく出ます。何を言ってんでしょう。じゃあ私が成年被後継人だったとしましょう、重度の、ね、認知症で成年被後継人です。私が成年後継人の同意を得て不動産を買ってきました。これね同意を得ても意味がないんですよ。必ず取り消せます。なんででしょうか。未成年者だったら親の同意を得れば自由に契約ができます。でも成年被後継人は保護者の同意を得ても自由に契約絶対できないんです。これ理由は実は簡単、成年被告人はめちゃくちゃ重度なんですよ。同意があってもまともに行動できない人たちのグループなんです。だからまあちょっとね言い方失礼かもしれないけど、そういうグループだから同意があったって無効にしました。同意の意味を理解できないと言ってもいいかもしれない。それぐらいの人しか成年被告人にならないんです、逆に言うと。そういうことになります。だから同意を得てきたとしても全部、取り消せます。同意は無効ってのはそういう意味です。ここはね担当に繰り返しよく出るのでぜひ押さえておいてください。じゃあ次、保護者成年後継人の権限いきましょう。でこれ細かい条文も引かなくていいんですけど、代理権取り消し権追認権があります。大事なのはこれ、さっき言った通り同意権はない、同意しても意味がないから同意権はありません。これ覚えておいてください。成年後継人に同意権はありません。で保護者成年後継人は裁判所が選任します。で未成年後継人と同じ複数か法人かです、まあ、このあたりはさらっと覚えておけばいいです。でこれ夫婦の一方が当然に成年後継人になるわけではない。この改正はもう20年以上前なんですけど、かなり20年以上前に改正があってそれ以来よく出る選択肢です。昔々は必ず夫婦の片方が成年後継人になるって規定がありました。例えばおじいさんが認知症になったらおばあさんが成年後継人になるって制度でした。でもちょっと考えてみてください。普通夫婦の年齢で50歳とか離れてるわけはあまりないので、大体同じぐらいだとすると片方が認知症になったら片方もすぐね、なっちゃう可能性ありますよね。なので夫婦の一方を成年後継にするのは不合理なんで廃止されました。いいでしょうか。だからさらっと知っておいてください。夫婦の一方が当然に成年後継人になるわけではない。なることはできますよ、でも自動的にはならないということです。では次いきましょう。括弧4、被補佐人です。成年被後継人より若干障害の程度が軽い人です。で括弧あ意味いきましょう。被補佐人は精神上の障害により自理を弁識する能力が著しく不十分、括弧じゃないよ、著しく不十分になってもので補佐開始の審判を受けたものになります。そして被補佐人の成した行為はこれなんですよ。以下の重要な行為に限って補佐人の同意がない場合取り消すことができる。つまり補佐人ってのは基本的に何でもできるんです。でも不動産の売買とか重要な行為10個ぐらいをピックアップしてこれだけ自由にできないよってしたのが補佐人、そういうイメージです。
だから基本的に何でもできます。でそのリストが、丸1、元本を領収しまた利用することがあります。これ条文の方で見ましょうか。13条を見てください。被補佐人が次に掲げる行為をするにはその補佐人の同意を得なければならない。ただし9条ただし書きに、規定する行為についてはこの限りでない。9条ただし書きというのは成年後見人の非後見人の日常生活に関するもの。それは当然ね、被補佐人は自由にできますよって話です。でとりあえず一緒に見ていきましょう。1号元本を領収しまたは利用すること、2号借財または保証をすること、3号不動産その他重要な財産に関する権利の特措を目的とする行為をすること、4号訴訟行為をすること、5号贈与和解または仲裁合意2条1項に規定する仲裁合意をすること、6号相続の承認もしくは放棄または遺産の分割をすること、7号贈与の申し込みを拒絶し遺贈を放棄し負担付き贈与の申し込みを承諾しまたは負担付き贈与遺贈を承認すること。とりあえずいきますよ。8号新築改築増築または大修繕をすること、9号602条に定める期間を超える賃貸借をすること、10号全額号に掲げる行為を制限行為能力者かっこ未成年者成年被告人に被補佐人及び17条の1項の審判を受けた被補助人及び以下同じの法定代理人としてすること。はい、これらが単独でできない行為リストです。覚えられますか。でね、もうはっきり言います、司法試験も総合職もそうなんですけど、これを一個一個覚える勉強をしていたら日が暮れます。なのでそういう勉強はしなくていいです。でポイントね、これどういうふうに考えるかというと、まずざっと見て分かりますよね。なんとなく大事そうな行為がリストアップされてる、そのイメージは湧きますね。そのイメージをつけた上で特に覚えなきゃいけないところ言いますよ。はい、10ページ目いって、まず不動産絡みの行為は単独ではできません、重要だからね。あと訴訟、4号の訴訟絡みの行為も単独ではできません。そして9が大事、土地について5年、建物について3年を超える期間の賃貸借契約をすること。これはね、大事な行為って覚えてても5年なんて出てきますよね。だからここは覚えなきゃいけない。土地について5年、建物について3年を超える賃貸借契約、借りたり貸したりすること、だから1ヶ月とかの賃貸借契約はいいんですよ。そういうことになります。でここで丸9はどこに入ってるんだと思った方、これはね13条の9号です。13条1項9号の602条に定める期間を超える賃貸借をすること。ということで602条に飛ばなきゃわからないということですよね。で602に飛んでいただいて、これを短期賃貸借と言います。処分の権限を有しない者が賃貸借をする場合には、次の各号に掲げる賃貸借はそれぞれ当該各号に定める期間を超えることができない。契約でこれより長い期間を定めた時であっても、その期間は当該各号に定める期間とする。1号602条ね、1号樹木の再植または伐採を目的とする山林の賃貸借、まあ、山貸す場合もあるんですよね、10年。2号前号に掲げる賃貸借以外の土地の賃貸借5年。3号建物の賃貸借3年。4号動産の賃貸借6ヶ月。そしてこれイメージでいいですよ、山林の賃貸借ってたまにあるかもしれないけどあんまりないですよね。普通は土地か建物なんで、土地の5年と建物の3年を覚えておけばいい、そういうことになるわけです。ですのでここの9にまとめた土地について5年、建物について3年を超える賃貸借契約をすること、これは、同意がいるということになります。あと10、その他家庭裁判所の定める行為、このリスト以外に特に家庭裁判所がこれは単独でできませんと定めることもできます。13条の2項をご覧ください。家庭裁判所は11条を本文に規定するものまたは
補佐人もしくは補佐監督人の請求により、被補佐人が全校覚悟に掲げる行為以外の行為をする場合であっても、その補佐人の同意を得なければならない旨の審判をすることができる。だからリストに追加できるんですよ。これも同意を得なければなりませんと。ただし9条ただし書き、日常生活とか日用品の購入に規定する行為についてはこの限りでない、そういうことになります。よろしいでしょうか。じゃあここで問題です。私が被補佐人です。私はですね、ある日桜を見に行こうと思って、お友達から200円を借りて地下鉄に乗りました。この200円を借りた行為は取り消せるでしょうか。取り消せる、取り消せない。そして根拠は、わかりますか。これは取り消せませんよ。で、理由、まず条文に即して説明すると、13条1項2号には該当します。借りてることには借りてるから借財には当たります。でも13条の柱書きっていうんですけど、本文のとこ見てね、被補佐人が次に掲げる行為をするにはその補佐人の同意を得なければならない。ただしこっち9条正し書きに規定する行為についてはこの限りでない。日常生活に関する行為だから取り消せない、そういうことになります。まあそんな感じで担当に出たら考えてってください。いいでしょうか。じゃあ、保護者、被補佐人の保護者だから補佐人の権限をやっていきましょう。同意権、取り消し権、追認権はあります。じゃあ代理権は何かというと、代理権はね、これねオプションなんですよ。つけることもできる。だからこれマークしておいてください。一定のものの請求により代理権を付与できる、つけることができます。で、なんでかっていうと、被補佐人って障害の程度が成年被告権より軽いので、自分で基本的には判断させるべき人なんですよ。代わりにはやらせない。だから代理権って言って代わりにやらせる権利をつけるんだったら、家庭裁判所で決めなきゃいけない。しかも本人の申し立て、本人が望むか本人の同意が必要です。本人ってのは被補佐人ね。被補佐人の方が補佐人に代理権つけてくださいっていうか、つけていいですよって同意をすることが必要。これ876-4見ておきましょう。876-4です。家庭裁判所は11条本文に規定するものまたは補佐人もしくは補佐監督人の請求によって、被補佐人のために特定の法律行為について、補佐人に代理権を付与する旨の審判をすることができる。代理権を与えることができるということです。よろしいでしょうか。で、若干気になった人もいると思うんだけど、条文ポンポン飛びますよね。これなんでかというと、行為能力って条文は民法の前の方なんですよ。でも家族に関する条文ってのは民法の後ろの方なんですよ。でどうしてもこの成年後見とか家族のことも絡むので、後ろの条文もポンポン出てくることになります。ただまあそれはそのうちになれます。じゃあ次行きましょう。じゃあこんな事態あったらどうします。補佐人が被補佐人の利益を害する恐れがないにもかかわらず同意しない場合、これどういうことかというと、私被補佐人ですね。私体悪いんですよ。癌なので、癌の治療をしたい、最先端の治療をしたい、300万かかります、家を売りたいですっていう時ありますね。家を売るは不動産絡みだから補佐人の同意が必要です。でも家を売りたいのに補佐人が同意してくれない時ってある、ありますよね。いやそんなのダメだ。そんな場合をどうするかというと、これ大事、家庭裁判所が同意に代わる許可を与えることができる。補佐人が同意してくれない、困ったって時は家庭裁判所に行って、家庭裁判所に許可してもらえれば土地を売れる、そういうことになってます。これね、よく出題されますので覚えておいてください。これがね、13条のね参考になります。補佐人の同意を得なければならない行為について、
補佐人が非補佐人の利益を害する恐れがないにもかかわらず同意をしないときは、家庭裁判所は非補佐人の請求により補佐人の同意に代わる許可を与えることができる。ということで、家庭裁判所の許可を得れば土地売ったりできるということになってます。よろしいでしょうか。じゃあ括弧に5、非補助人ね、一番軽いやついきましょう。意味です。非補助人、精神上の障害により事理を弁識する能力が不十分なもので補助開始の審判を受けたもの。今回不十分ですよね。いいでしょうか。じゃあここでね、ちょっと問題出しましょう。事理弁識能力を欠く状況にある人がいます。私がそうだとしましょう。これを成年非後継人じゃなくて補助人、非補助人できますか。できそうな気もしますよね。要するに重いんだけど軽い方の人にできるかどうか、これね、できないんですよ。これも担当によく問われます。だから非補助人は不十分なものだから、各状況のものは非補助人できない。それは成年非後見人にしかなりません。いいでしょうか。でね、これ条文にはっきり書いてます。実は15条1項ご覧ください。精神上の障害により事例を弁識する能力が不十分であるものについては、家庭裁判所は本人、配偶者、四親等内の親族、後見人、後見監督人、補佐、補佐監督人、または検察官の請求により補助開始の審判をすることができる。ただし、これ7条または11条本文に規定する原因があるもの、7条は成年非後見人ね、11条は非補佐人、この原因があるものについてはこの限りでない。だから成年非後見人になるべき人はそっちしかいけない、非補助人にはできない。そういうことです。いいでしょうか。で、さらにさらに大事なのがこれ、本人以外の請求により補助開始の審判をする場合には、これマークしましょう、本人の同意が必要。非補助人ってすごく軽いから、自分で非補助人にしてくださいっていうか、非補助人になるべき人の同意が必要です。本人がいいって言わないとできません。非補助人には本人の同意が必要。これ覚えておいてください。これが15条2項になります。本人以外の者の請求により補助開始の審判をするには本人の同意がなければならない。これもよく出題されてますので押さえておいてください。そして同意を要する行為の審判または代理権付与審判とともにする。何言ってんでしょうね。で、これね、どういうことかというと、非補助人になるとどうするか、これね、何かの行為を取り消すことができるんですけど、それはどういうことか、11ページ見てください。取り消すことができる行為は非補佐人のリスト1から9の中で家庭裁判所が認めたものだけ。何言ってるかというと、非補佐人が単独でできない行為のリストがありますよね。不動産の売買とか訴訟とか、その中で選ぶんですよ。この非補助人は不動産の売買だけ一人でできなくさせましょうとか、こうピンポイントで選んでいく、それが非補助人なんですね。だから17条1項見てください。家庭裁判所は15条1項本文に規定するものまたは補助人もしくは補助監督人の請求により非補助人が特定の法律行為をするにはその補助人の同意を得なければならない旨の審判をすることができる。ただしその審判によりその同意を得なければならないものとすることができる行為は13条1項に規定する行為の一部に限る。だからうちのおばあちゃん少し認知症入って心配だ、あの土地を騙し取られないか心配だ、騙し取られないか心配だっていう時は13条3号、不動産その他重要な財産に関する権利の特措を目的とする行為をすること、これだけは同意が必要にしてくださいってやるんですよ。それが非補助人ってやつです。決めるんですね、ピンポイントで、これだけ、制限してください。ということは逆に言うと、
そのね、これを同意要するようにしてくださいっていう行為の審判と一緒にやらないって全く意味がない。被補助人の指定というのは、ね、特に意味がないです。だから同意を要する行為の審判か代理権付与審判と一緒にしないとダメということです。いいでしょうか。じゃあね、11ページの上から3行目いきましょう。い、保護者の権限です。ということは保護者の権限は同意権、取消権、追認権、代理権とともに結局家庭裁判所が認めたものだけになります。何を認めるかも結局ケースバイケースで決めていくということです。被補助人の場合はね、そういうことになります。でここでなんかカッコついてますよね。このカッコなんか意味あるんでしょうか。これね、意味あるんですよ。同意権、取消権、追認権は実はワンセットです。これ表裏一体なんです。例えば不動産に関する同意が必要だ、保護者に同意権を与えると、保護者の同意がなくて勝手にやってきたときは取り消せますよね。で保護者の同意がなく勝手にやってきたとき追認もできますよね。この3つは同じ権利の表裏一体のようなものなので、3つ全部あるか全部ないかどっちかしかありません。セットなんです、この3つは。これもぜひ押さえといてください。同意、取り消し、追認というのは全部、一体です。じゃあ次行きましょう。括弧6、審判相互の関係です。より重い方の審判をするときは軽い方の審判を取り消します。19条引いてください。公権開始の審判をする場合において、本人が被補佐人または被補助人であるときは、家庭裁判所はその本人に関わる補佐開始または補助開始の審判を取り消さなければならない。まあ、重い方をするときは軽い方を取り消すということです。下に書いている通りで、成年後見開始の審判をするときには補佐開始の審判を取り消す、軽い方を取り消すということになります。いいでしょうか。じゃあここで保護者の権限をまとめましょう。はい、表にしました。でこれなんですけど、実はですね、身も蓋もないことを言えば絶対覚えなきゃいけないのは仲間外れですよね。この×です。成年後見人に同意権はありません。実はこれだけ覚えておけば意外となんとかなります。全部ちゃんと覚えていただきたいんですけど、もうパンクしそうだって人はこれだけ覚えておいてください。成年後見人には同意権がないんだ。でこれを覚えたら、あとできれば三角のところも覚える。三角は家庭裁判所が認めた場合のみ三角です。そういうことになります。よろしいでしょうか。じゃあ制限行為能力者もう少しです。11ページの真ん中や下括弧7、はい、制限行為能力者の相手方の保護というものをやっていきましょう。これ何言ってるかというと、未成年者から車を買ってしまった人、あるいは未成年者に車を売った人はこういう日々を過ごします。この契約って取り消されるのかな、それとも取り消されないのかな。取り消しって取り消すことができる人の自由なんですよ。取り消してもいいし取り消さなくてもいいんです。ということは相手方からしたら不安ですよね。どっちか決めてくれという話になってきます。そこでこの不安な相手方を保護するためにいくつかの制度が用意されています。一つ目は催告権です。見ていきましょう。まず制限行為能力者の相手方は1ヶ月以上の期間を定めて、期間内に追認するかどうかを格闘するよう求めることができる。つまり未成年者に車を売っちゃった人は、未成年者あるいは保護者に2ヶ月以内に取り消すかどうか決めてくださいって催告ができるんですね。催促みたいなもんです。まずこれができます。これが20条1項です。マークして条文引いておきましょう。制限行為能力者の相手方は
その制限行為能力者が行為能力者括弧行為能力の制限を受けないものを言う以下同じとなった後、そのものに対し1ヶ月以上の期間を定めて、その期間内にその取り消すことができる行為を追認するかどうかを確当すべき旨の催告をすることができる。この場合においてその者がその期間内に確当を発しないときは、その行為を追認したものとみなす。こういう規定です。で、2個も見ましょう。制限行為能力者の相手方が、制限行為能力者が行為能力者とならない間に、その法定代理人、補佐人または補助人に対し、その権限内の行為について全項に規定する催告をした場合において、これらの者が同項の期間内に確当を発しないときも同項公団と同様とする。で、さらに4項も見ておきましょう。制限行為能力者の相手方は、被補佐人または17条1項の審判を受けた被補助人に対しては、第1項の期間内にその補佐人または補助人の追認を得るべき旨の催告をすることができる。この場合においてその被補佐人または被補助人がその期間内にその追認を得た旨の通知を発しないときは、その行為を取り消したものとみなす。はい、わけわかんないですよね、これわけわかんないところが担当に出るんです。で、この3つの条文を整理して覚えましょう。これそんなに難しいこと言ってないです。これまずね、はい、催告するのは自由ですよね。だから制限行為能力者の相手方は1ヶ月以上の期間を定めて期間内に追認するかどうかを確当するように求めることができて、催告自体は制限行為能力者にやってもいいし保護者にやってもいいんですよ。どっちにやってもいい。でもやった時の効果が違う。ちょっと見ていきましょう。効果っていうのは確当がない場合の効果が違うんです。まずですね、追認できるもの、これは保護者や能力者となった後の本人に催告した場合のことを言います。これ何かというと、例えばですね、被補佐人に催告したんだけど、その被補佐人はもう病気が治ってて普通の人になる、行為能力者になった、あるいは保護者に対してさ、つまり言い換えると、これ追認できるもの、保護者、能力者となった後の本人っていうのは、契約の意味、催告の意味を理解できる人たちです。理解できる人にどうするのか決めてよって催告した、それでも確当がない、無視されたら、契約は追認したものとみなしていいじゃないですか。だから追認したものとみなされるということになります。いいですか。で、これ20条1項って書いてあるけど、20条2項も入ってる、20条2項も書いておいてください。ちょっと民法改正で1項2項になりました。いい？ここはね、催告はできるんですよ。で、催告したけど何も確当がなかった、無視された場合の処理が問題になります。で、追認できるもの、要するに契約の意味が分かる保護者とか能力者となった後の本人に催告したら、この人たちは契約の意味が分かってる、だから追認したものとみなされるということです。一方、追認できない人たち、これ何かっていうと、被補佐人と被補助人です。被補佐人と被補助人は追認とか契約の意味分かってないかもしれない。だから逆に言うと、被補佐人にどうにかしてよって言われても、被補佐人分かんないかもしれないですね。だからこの場合は、追認できないもの、被補佐人、被補助人に保護者の追認を得るよう催告しても、無視されたら取り消しになります。だってこの人たちは意味が分かってないからしょうがないですよね、取り消しにする。これ大丈夫ですか。追認の意味が分かるものに催告して無視されたら追認になる。追認の意味が分からない人たちに催告したら取り消したものになる。そういうことです。よろしいでしょうか。で、ここね、これなんで括弧被補佐人、被補助人って書いてます。未成年者と成年被告に入ってないんですよ。これね、入らなくていいんです。未成年者と成年被告には全然別のグループ、12ページ行ってください。はい、未成年者成年被告に対する催告はそもそも無効です。これが 98-2 というものになります。
意思表示の相手方がその意思表示を受けたときに意思能力を有しなかったとき、または未成年者もしくは成年非後見人であったときは、その意思表示をもってその相手方に対抗することができない。対抗はとりあえず主張と読み替えていいですから、主張できない、だから無効なんです。ただし次に掲げるものがその意思表示を知った後はこの限りでない。1号相手方の法定代理人、2号意思能力を回復しまたは行為能力者となった相手方で、ちょっとこんがらがってきた人もいるんで、これね、民法は未成年者成年非後見人は非補佐人非補助人と全く別で扱います。なぜか、まあ、成年非後見人分かりますよね。催告したって何にも意味が分からないから、この人に催告したって無効にする。じゃあ未成年者どうか。未成年者は非常に幅が広いグループです。皆さんひょっとしたら高校生ぐらいを想定しているかもしれないけど、ゼロ歳児も未成年者です。ゼロ歳児に催告しても意味が分かりますよね。だから無効にするんです。未成年者もいろんな人がいるから。だからこの人たちはそもそも催告しても全く意味が分からないので無効にします。ということで、催告できる、格闘がなかった場合は3パターンに場合分けして覚えてください。もう一回いきますよ。11ページの A、 追認できる人たち、つまり追認とか契約の意味が分かる人たちに催告したら、追認した、無視されたら追認したものとみなされる。追認できない人、非補佐人非補助人に無視されたら取り消したものとみなされる。で12ページで、未成年者成年非後見に対する催告は無効だから、何の効果も生じません。何も生じない、無は無です。よろしいでしょうか。では次いきましょう。詐術を用いた場合、これが本当の制限行為能力の最後になります。21条、制限行為能力者が行為能力者であることを信じさせるために詐術を用いたときは、その行為を取り消すことができない。こういう規定があります。例えば私が18歳だとして、偽造した免許証とかを持ってね、私は21歳なんで車を買います、これ詐術ですよね。行為能力者であるって信じることを信じさせるために騙した、その時はその行為を取り消すことができなくなります。騙した方が悪いから、これはぜひ覚えておいてください。結構ね、実務上も問題になります。いいでしょうか。でこれね、重要で、単なる黙秘は含みません。これ何かというと、未成年者であることを黙ってるだけ、言わないだけだとさすがにそれは詐術にはなりません。積極的に騙してないから。でもここまで覚えてください。黙秘と他の言動が相まって相手方の誤信を強めた場合、これは詐術にあたります。まあ、なんとなく分かりますね。未成年者って黙ってるだけでなく、いや僕最近ですね、ようやく外でお酒飲める年齢になりましてねとか、なんかいろいろ言ってるわけですよ。そういった言動と相まって誤信を強めたら詐術に当たります。これなんでこういうふうに返すかというと、相手方の信頼保護と未成年者保護の調和の観点からそう考えられております。いいでしょうか。でここで、これは判例です。で判例って書いてるときは最高裁判所の判例なんで重要です。判例は結論は覚えますで理由付けもさらっと押さえます。でこの再犯昭和44年2月13日のセブンサミットの57ページに載ってるんで、セブンサミットお持ちの方は一緒に見ましょう。あの判例はセブンサミットでこの講義は見ていきます。セブンサミット、まあさらっと見るだけなんで持ってない人も自宅で見ていただければいいんですけど、57ページの真ん中あたりに再犯昭和44年2月13日ってあります。で司法試験も総合職も判例は大事です。で民法は他の科目に比べたら、憲法とかに比べたら判例の重要性は下がるんだけど、それでもそれなりに大事なんで、講義では大事なものは見ていきます。見ていきましょう。無能力者であることを黙秘していた場合でも、それが無能力者の他の言動などと相まって相手方を誤信させまたは誤信を強めたものと認められるときは、なお詐術に当たると言うべきであるが、単に無能力者であることを黙秘していたことの一時をもって右に言う詐術に当たるとするのは相当ではないとしました。だからまとめると、単なる黙秘は詐術ではない、でも他の言動と相まって
誤信を強めた場合は詐術に当たる、そういうことになります。よろしいでしょうか。じゃあ最後ですね、時効です。取り消すことができる権利は5年経つと消えます。取り消し権は追認できる時から、5年で時効、行為の時から20年で、除斥期間にかかる。除斥期間とか時効って言葉はあんまり今は知らなくていいです。126条をご覧ください。取り消し権は追認をすることができるときから5年間行使しないときは時効によって消滅する。とにかく5年経ったら消えるんだ。これは追認することができるときからね。でさらに行為のとき、契約したときから20年を経過したときも同様とする。消えるんだ。期間制限がある。これは覚えておいてください。5年20年です。この数字は担当用に覚えておきましょう。5年20年です。いいでしょうか。で時効って言葉とかはまた後で出てきますので、今は消えるんだと思っておけばいいです。じゃあ13ページいきましょう。じゃあ次は失踪という話です。これ何を言ってるかというと、例えばですね、私のお父さんがですね10年間生死不明です。そういう場合は言い方が悪いんですけど、死亡したことにする。これが失踪という制度です。行方不明だから。見ていきましょう。失踪の意味、失踪。一定期間生死不明の者の死亡を犠牲して法律関係を確定させる制度のことを言います。でなんでこんな制度があるかというと、生きてるか死んでるか分かんないって状態だと、例えばね、他の人が亡くなった時に相続の処理とかができない。あとはもう死んだことにして死別にして、例えば夫婦関係を終了させる必要とか出てくるわけです。なので失踪という制度が認められています。でこれ死亡したことになるので相続が始まります。でこれ30条見てください。不在者の生死が7年間明らかでないときは、家庭裁判所は利害関係人の請求により失踪の宣告をすることができる。7年間生死不明だったら失踪宣告っていうのができて、失踪宣告が出ると死亡したものとなる。そういうことです。で2項、これ特別な場合、戦地に臨んだもの、沈没した船舶の中にあったもの、その他死亡の原因となるべき危難に遭遇したものの生死が、それぞれ戦争が止んだ後、船舶が沈没した後、またはその他の危難が去った後1年間、これ戦争とかだから短くなってます。明らかでない時も前項と同様とする。こういうのが失踪と呼ばれるものです。でこれは死亡したことになるから相続が始まります。親が失踪宣告を受けると、親は亡くなったことになって、親の財産は子供たちで分けることになります。ただしこれね、例えば東京にからいなくなったけど沖縄で生きてる可能性ありますね。なのでこれ重要です。遠くで生存していた場合、権利能力まで奪うものではないです。だから東京に住んでた人が東京で失踪宣告を受けても、遠くで生きていた、沖縄で生きていたら、本人が遠くで契約をした場合、その契約は有効です。あくまで相続とかの処理をしようって制度なんで、権利能力の奪うものではありません。いいでしょうか。じゃあこの失踪も基本的には担当試験に出ます。要件と効果を見ていきましょう。2、失踪の要件と効果、もう一回条文を挙げてます。30条1項、不在者の生死が7年間、これ覚えておきましょう。7年間明らかでないときは、家庭裁判所は利害関係人の請求により失踪の宣告をすることができる。失踪の宣告がされると死んだものとされます。で2項、1項ね、普通失踪と言います。ここに書いてるけど、普通失踪が1項で、2項が特別失踪と言います。特別失踪ね。で2項、戦地に臨んだもの、沈没した船舶の中にあったもの、その他死亡の原因となるべき危難に遭遇したもの、
が、の生死が、それぞれ戦争が止んだ後、船舶が沈没した後、またその他の機難が去った後、1年間明らかでない時も全項と同様とするということになります。で、ここね、担当ポイントあって、これ覚えておいてください。検察官は請求できません。だって変じゃないですか。検察官がいきなり請求してきて、あなたの親の失踪宣告をします。いや、勝手に殺さないでよって話なんで、検察官はできません。公見開始の審判と違う。これはぜひ押さえておいてください。じゃあ次、31条。いつ、死んだことになるのかという話です。前条1項の規定により、失踪の宣告を受けた者は、同項の期間が満了したときに、同条2項の規定により失踪の宣告を受けた者は、その期難が去ったときに、死亡した者とみなす。これ表でまとめますよ。こういうこと。はい。普通失踪の場合、起算点、7年間スタートは、生存が確認された最後の時から、失踪期間、7年間経ったら死亡の認定時期は、失踪期間の満了時。7年間経った時に死んだものとされる。これわかりますよね。はい。1990年から生死不明だった。1997年まで生死不明だったら、1997年に死んだものとされます。これが普通失踪です。よろしいでしょうか。じゃあ特別失踪いきますよ。これ飛行機が落ちたとか戦争に行ったとか船が沈んだとか、そっち。起算点は機難が去った時から、戦争が終わった時から1年間経ったら死亡したものとみなされるんですが、これここ1年後に死んだことにされるわけじゃないですよ。機難が去った時に死んだものとされます。これものすごいよく狙われるんで注意してください。だってよく考えてください。はい。2010年に船が沈没しました。2010年から1年間帰ってきませんでした。なんで1年間生きてることにするんですか。船が沈没した時に死んだと考えるのが自然ですよね。だから1年後じゃなくて、機難が去った時に死亡したものとされます。1年後じゃないですよ。すっごいよく出るんで覚えておいてください。これ特別思想だからです。戦争に行ってね、戦争が終わった後1年間生きてるって考えるのが不自然だから、機難が去った時に死亡したものとされます。じゃあ次参りましょう。14ページです。3、失踪宣告の取り消し。失踪宣告ってのはあくまで生死不明だから取り消し、失踪にしましょう、死亡したことにしましょうっていうことだから、生き残って帰ってくることがあります。普通にその場合は取り消しになります。3、失踪宣告の取り消しです。で、概要です。 1、失踪者が生存すること、または失踪宣告により死亡したとみなされた時期と異なった時に死亡したこと、プラス利害関係にないし本人の請求があれば失踪宣告は取り消されます。32条1項ご覧ください。失踪者が生存すること、または前条に規定するときと異なるときに死亡したことの証明があったときは、家庭裁判所は本人または利害関係人の請求により失踪の宣告を取り消さなければならない。請求があったらそれは当然取り消さなければならないということになります。じゃあちょっとレジュメ戻りますけど、まずね、生きていたら失踪宣告取り消しになりますよね。でもここも大事、死んでるんだけどタイミングが違う。2010年に失踪宣告になったんだけど、本当は2017年に死亡していた。この場合も失踪宣告は取り消しになります。なんでか、死亡したタイミングがずれると遺産相続に関係するんですよ。相続財産をもらえる人が変わるかもしれないので、これね、タイミングが違うよって時も失踪宣告取り消しになります。これよく出るんで覚えておいてください。いいですか。生存し死んでるけど違う時期に死んだ、これも取り消しです。
さらに請求がないと取り消しにはなりません。で、請求があると取り消しになります。じゃあ次ですね、取り消されると初めから失踪宣告がなかったことになります。訴求的ってやつですね。初めから32条2項を引いてください。失踪の宣告によって財産を得た者はその取り消しによって権利を失う。だからお父さんが失踪宣告を受けて1000万円の遺産をもらった子ども、失踪宣告取り消しだったら当然それ返さなきゃいけないですよね。それが2項です。ただし現に利益を受けている限度においてのみその財産を返還する義務を、これは後で説明します。じゃあ次行きましょう。で、米印で、これもよく担当に出るんですけど、火災による取り消しが必要です。生存が確認されても当然には失踪宣告は無効になりません。家庭裁判所に失踪宣告を取り消してもらう必要があります。いいでしょうか。じゃあ次いきましょう。取り消しの効果の制限という話に、移っていきます。失踪宣告の取り消しは取り消し前の善意の第三者の行為に影響しない。何を言ってるのかって話ですね。32条1項を見てください。32条1項、失踪者が生存することまたは前条に規定するときと異なるときに死亡したことの証明があったときは、家庭裁判所は本人または利害関係人の請求により失踪の宣告を取り消さなければならない。この場合においてその取り消しは失踪の宣告後その取り消し前に善意でした行為の効力に影響を及ぼさない。これもね、民法らしい考え方が入ってきましたよ。で、これね、ちょっと前に戻りますけど、6ページの3行目見てください。なんか取り消し前取り消し後ってやりましたよね、さっきね、前半で。で、6ページはこう書いてあった。制限行為能力による取り消しは取り消し前の善意の第三者には対抗可能。論点 B って書いて、理由、取り消しとその行為は訴求的無効。またこんなこと書いてましたね。第三者を訴求行から保護する特別の条文がない。未成年者取り消しの場合はそうでした、制限行為能力の取り消しは。でもね、失踪宣告はこれですよ、第三者を保護する条文ってやつです。これが今からこの意味をね、しっかり見ていきましょう。で、こういうことです、取り消しの効果の制限、失踪宣告の取り消しは取り消し前の善意の第三者の行為に影響しない。契約の場合は、両当事者が善意であることが必要。何を言ってるか、こういう話です。典型例は、はい、A さん、親です。で、子供が B さんです。で、A さんが7年間生死不明だったので失踪宣告を受けました。なので A さんが失踪して、A の土地を B が相続しました。で、 B さんは A が亡くなったと信じていた。だから生きていることは知らなかったということで善意です。失踪が丸一番にしましょうか。まず失踪して同時に相続が起こって土地が B のものになりました。その後子供 B が C さんに土地を売りました。バイバイ。で、 C さんも善意です。
ただ C さんが土地を買った後、失踪宣告が取り消されました。これ取り消しね。ということは C さんは取り消し前の第三者になります。取り消し前の第三者、こういう事例です。じゃあこれさっきの未成年者のロジックで言えばどうなるでしょう。未成年者のロジックで言えば、取り消したら失踪というのは最初から無効、相続も最初から無効ということは、 B さんの土地ではない、最初からこの土地は A さんのもの、 B さんは土地については無権利、無権利から買った C さんは権利を手に入れられないということになりそうです。でもこの失踪の場合は C さんかわいそうだということで、 C さんを保護する手当がされています。もう一回条文に戻りましょう。32条1項です。失踪者が生存することまた前女に規定するときと異なるときに死亡したことの証明があったときは、家庭裁判所は本人または利害関係人の請求により失踪の宣告を取り消さなければならない。ここはいいんですけど、次この場合においてその取り消しは失踪の宣告後、その取り消し前に善意でした行為の効力に影響を及ぼさない。つまり失踪の後、取り消しの前にした売買、2人とも A さんが生きていることを知らなかった、この行為の効力に影響はないって言ってんです。ということは取り消したとしても、ここは有効のままだから、C が土地の取得するということです。これを第三者を保護すると表現することもあります。 C さんの利益が守られてますからね。ということになります。はい、よろしいでしょうか。じゃあね、次の話、今回ね全員善意だったらいいですよ。じゃあ C さんが善意で B が悪意だったらどうでしょう。片っぽ悪意、こっち善意、これどうするのって話がこの論証の2番ってやつ。これ32条1項公団の善意の異議、という条文になります。例見てください。さっきとほとんど同じですけど、 B が悪意になってる。失踪者 A の土地を相続した悪意の B が、悪意っていうのは要するにお父さんお母さんが本当は生きてることを知っていたと分かることですよね。悪意の B が、善意の C に土地を売ったが、その後失踪宣告が取り消された。善意の C は32条1項により保護されるかという問題です。で、32条1項公団は善意とのみ規定するが、処分行為が契約である場合、契約の両当事者とも善意であることを要するのか、そういう話になります。で、32条1項、この点これマークしておいてください。判例はこう考えます。結論絶対しておいてください。契約の両当事者とも善意であることが必要です。
判例同士で32条1項公団が適用されると、これね、真の権利者の権利が奪われる、本当は生きてた人の権利が奪われるので、かかる強力な効果との均衡上、両当事者の善意を要求するのが妥当であるからである。この理由付け分かりますか？もしね、土地を C さんのものにしちゃうと A さんかわいそうじゃないですか。かわいそうってざっくり言ってますけど、 A さんってこれね、行方不明になっただけで勝手に殺されちゃった人ですよ。この A さんって何も悪くないですよ、ある意味。まあ確かに連絡をしなかったって落ち度はあるかもしれないけど、別に悪いことしたわけじゃないです。だから A さんの土地を無理やり C さんのものにする以上は、2人ともせめて善意であること、知らないことぐらいは必要でしょう。それをもっともらしく書くとこういうことになります。32条1項公団が適用されると真の権利者の権利が奪われることになるので、かかる強力な効果との均衡上、両当事者の善意を要求するのが妥当であるからである。でここの理由付けは実はですね、自分なりに考えて書いても全然構いません。ただ試験上でパッと書けないから、こう論証っていうのが用意されてるんです。なので皆さん分かんなかったら似たようなこと書いていただければ結構です。一問一個同じである必要は全くないということです。で結論ね、したがって B が悪意である以上、 BC 間売買は無効となる結果、 C は土地を A に返還しなければならない。ただし C は B に対し追奪担保責任を追及することができる。またわけのわからんもの出てきましたね。でこれね、だいぶ後でやるんですけど、ちょっとだけやっときます。これ何を言ってるかというと、はい、上の事例は全員全員だったから土地 C のものですよね。で上の事例と似たような事例でちょっと省略して書きますけど、こういう場合どうかって話ですよね。A が失踪して、その結果 B、 悪意の B が相続して、その土地を C さんに売った。その後この失踪が取り消された。善意と悪意 B さんが違うだけで、上の事例と全く一緒です。こういう場合ですね。でこの場合 B が悪意だから C は土地を取得できません。その結果土地は最初から最後まで A のものです。この相続も無効です。訴求的に無効です。要するに C さんは B さんにお金を払ったにもかかわらず、 A さんに土地を取り上げられてしまったかわいそうな人です。 C さんは何ができるかという話です。でこれね、ぐちゃぐちゃ書いてますけど、民法ってね、結論だけ見るの大事です。この状態の結論は何かというと、土地は最初から A のもの、 B さんは土地の所有者ではないのに A の土地を勝手に C に売った人です。つまり他人のものを勝手に C に売った人で、他人のものを勝手に売ることを民法では他人物売買と言います。で難しい話を置いておきますよ。難しい話を置いといて、 B さんは他人の A のものを勝手に C に売ったんですよね。 C さんからすれば B にふざけるなと言えますよね。お金返すとかいろいろ言いますね。その変な他人のものを売った売り主に対して買い主が責任追及することを追奪担保責任と言います。まあそれはそうですよね。でこれ民法改正で多少ややこしくなっているので、これ以上の説明は避けますけど、当然他人のものを売った変な売り主に対して買い主が責任追及できる、そういう意味です。でこの話はですね、かなり後の方にまた出てきます。
よろしいでしょうか。じゃあ次行きましょう。でですね、ここの論証2までは司法試験の人も総合職の人も、ここまでやってほしい問題です。でさらにこの話は発展事項があります。それが14ページ下から2行目から、15ページの、下から3行目でいろいろ書いてることです。ここは判例も通説もないので、いろんな学者がいろんなことを言ってます。でここのレベルの論点に関しては余裕があったら抑えてください。ただ余裕がなかったら無視していただいて結構です。私は司法試験受けるときも予備試験受けるときもこの論点は存在は知ってましたけど覚えてません。だから無視していただいても結構です。ただね、中にはね、司法試験1位で受かりたいという人もいるんで一応載せてあります。それぐらいの話です。迷ったら無視でいいですよ、そこは。じゃあ次行きましょう。15ページ下から3行目4、同時死亡の推定。32条の2です。数人の者が死亡した場合において、そのうちの1人が他の者の死亡後になお生存していたことが明らかでない場合は、これらの者は同時に死亡した者と推定する。これ何言ってるかというと、これね、人が亡くなるタイミングがずれると財産もらえる相続人が変わってくることがあるんです。だから A さんと B さんどっちの先のタイミングで亡くなったか分かんないときは同時に死んだものと推定する。こういう規定があるんです。同時に死んだものと推定するってどういうことかというと、 A さんと B さんが同じ飛行機に乗ってたとしましょう。それ墜落しちゃったんです。でもこれ同時に本当に同時に死亡するってありえないですよね。 0.0001 秒はどっちか先とか普通ですよね、それが。でもそんなのわからないんで同時に死んだものにしましょうっていう規定です。で、例えばですね、ここの上から 1,2,3,4,5,6 行目見てください。夫 A、 妻 B、 息子 C、 娘 D の家庭において、AC が搭乗した航空機が墜落し AC 部が死亡した。この場合 AC は同時死亡推定になります。そうなるとこれね、ちょっと書くけど ABCD ですよね。これね、同時に死ななかったらどうなるかっていうのをちょっとだけ説明しますね。 A が C より一瞬先に死亡した場合はどうなるかっていうと、まず A が亡くなりますよね。 A の財産が BCD に行って、さらに C が死んで C の財産が BD に行くっていうことになります。で C に他に子供がいたらそっちにも行きます。一方 A と C が同時に死んだら単にこの移動だけですということで、ちょっと変わってくるんですよ。なのでよく分かんないときは同時に死亡したものと推定し、 A の遺産は B と D が相続ということになります。あんまり難しいことを考えないで同時死亡だということを今押さえておけば結構です。そして、ちょっと早いですかね。そして上から3行目に米印、ちょっと難しいこと書いてます。大衆相続とか、ここはね必ずやっていただきたいところです。ただ今やると混乱するだけなので講義の今の1回目は飛ばします。ただ皆さんが民法ね最後までやってもう1回最初から復習するときは必ず見てください。でガイダンスとか出席された方聞いたことあるかもしれないですけど、法律の学習は 1回やってテキストを最後までいっただけじゃ終わりません。何回も何回も繰り返さないと分かんないようになってます。ですからこの講義もね1回聞いて終わりにするんじゃなくて、1回聞いて論証を覚えて問題解いたらもう1回最初からレジュメを見直す作業が必要になってきます。でも大丈夫です。ね、理解してるから2回目やるとき早いです。すごい。1回目はすごい大変なんですけど、何度も繰り返さなきゃいけないっていうのは知っておいてください。でここの大衆相続ってあたりは2回目に復習するときにぜひ見ておいてください。いいでしょうか。そしたら制限行為能力、これ終了です。で、この竹山の入門講座はですね、毎回チェックテストというのがあります。ウェブクラスの人にも板書についてます。やるかどうかは任意ですけど、チェックテストはですね、大体2台出て1つが丸×問題、レジュメの全体から出ます。もう1台は簡単な論文問題で、
大抵講義でやった論証の中から出ますので、重要そうな論証はですね、ぜひ書けるようにしてください。今日はね、たった2個ですからね、そんなに大変じゃないはずです。それではもうちょっとだけ進んで終わりにしましょう。じゃあ17ページ、法人という話をちょっとだけやっていきます。法人って何でしょうか。聞いたことある人もいるかもしれない。法の人ですよね。まあ、簡単に言うと法律上勝手に人にした、そういう存在です。一言で言うと会社です。で、何言ってる？全く分かんないですよね。法人制度の意義、かっこいいし、法人の意義、意義。自然人、自然人ってのは我々生身の人間です。以外で、法人格を認められた者がいます。全く意味分かりますよね。で、そもそも民法でいう人って何なんでしょうかってとこからスタートなんです。民法でいう人っていうのは入れ物に過ぎないです。結局民法の人は権利義務の主体という意味しかありません。実は権利を持てる人が人なんです。義務を負える人が人なんです。となると会社も権利持ってよくないですか。会社だって例えばね、レックは東京リーガルマインドって会社ですけど、株式会社が土地を持ってる、十分ありえますよね。通帳を持ってる、だから財産を持てるような団体、これが法人っていうことなんですよ。結局難しく考えないで、権利義務の主体になるもので、生身の人間以外が法人って呼ばれるものです。典型例が会社です。いいでしょうか。で、なんで法人っていうものがあるのか。これね、法人はね、人間の中の発明の中のね、最高傑作の一つと言われてます。何かっていう話です。ケース見てください。 A は飲食店を開こうと思ったが、何かあった時に A 個人の責任が生じるのは嫌だと思う。まあ、商売やりたい人、リスクを負いたくないですね。失敗して莫大な100億円の借金なんか負いたくない。そうすると飲食店を A 株式会社ってものにします。例えば会社ね。理由、 A 株式会社名義の預金通帳が作れます。なぜかというと A 株式会社は権利を持てるから。さらに A 株式会社の債務、今借金だと思ってください。借金は A 個人に追及できません。この点、種類によりますけど基本追及できません。これは A 株式会社が A 個人と別の権利主体だから。ちょっとここをね、ご説明しておきます。これすごい大事なんで。何を言ってるかと言いますと、はい、 A さんという人がラーメン屋をやりたいと思いました。そこで会社を作りました。A 株式会社です。で、代表者は代表取締役と言います。代表取締役 A。はい。名前は一緒ですけど、A さん個人と A 株式会社っていうのは、民法上別の人間なんです。だから A っていう人の借金と A 株式会社の借金は違うんです。だから A 株式会社が B 銀行から1000万円借金しました。はい、B 銀行は A 株式会社に1000万円払えとは言えます。でも A さん個人に1000万払えとは原則言えないんです。言える方法は別にあるんですけど、基本的には言えません。なんでか。だって竹山さんの借金は小島さん返さなくていいですよね。他の人が借金返すわけないですよね。 A 株式会社が借りた借金は A の借金とは違うんです。別人だから。これを使いたくて会社って入れ物を作るんです。自分と別の人間作り出して、そっちに借金とか義務とかを負わせる。そのために会社っていうのがあります。で、これすごい責任逃れのように聞こえる人もいるかもしれないけど、でもね、リスクを負ったら商売ってできないから、経済が発展しないんですよ。だからある意味必要っていう側面もあります。いいでしょうか。で、このね、法人と個人が別の権利主体なんだってことは今日押さえていってください。
で実はですねこの法人っていうのは民法でも出るんですけど、実は商法って科目の中の会社法で徹底的にやります。で民法っていうのはちょろっと出てくるだけなんで、そんなにガツガツやりません。会社法でしっかり学ぶんだって意識は持ってください。で次回の講義はこの法人を少しやって、27ページの物っていうのをやって、いよいよ29ページの法律行為ってものに入ってきます。次回の講義の後半はね、契約のトラブル、要するに脅されて契約したとか騙されて契約したとか、そういうものをやってきます。で次回の講義の特に後半、法律行為ってところはめちゃくちゃ重要なんで、欠席されても必ずねウェブとかで見てその次の講義に臨むようにしてください。はい、それではですね、入門講座民法第1回目これにて終了いたします。お疲れ様でした。